Alright, we're gonna play a song opening. Are you ready, guys? Get it! Can't you see I'm blazing? Still my heart is blazing. If the words kill me, I don't need a new answer. You, my tribe is my word. Your words will never let me disappear. I'm still blazing. Still my heart is blazing. If the words kill me. Smell of the game! ギルティギア生放送最新情報特盛りスペシャル。はい、素晴らしいミュージックビデオの上映からスタートしました。ギルティギアストライブの最新情報を特盛りでお伝えしていく生放送、番組のオフィシャル MC を務めさせていただきますゆいと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。はい、はい、では早速本日の出演者をご紹介いたしましょう。まずはアークシステムワークスギルティギアストライブ宣伝課長の小沢陸さんです。はい、よろしくお願いします。アークシステムワークス宣伝課長の小沢陸と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さらにギルティギアストライブの開発陣にお越しいただいております、開発ディレクターの片野明さんです。はい、ギルティギアストライブ開発ディレクター片野明と申します。本日はどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。そして最後はギルティギアシリーズの総監督石渡大輔さんです。はい、ギルティギアシリーズの監督を務めております石渡大輔ですよ。本日はよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。冒頭で下回ってない感じ、いきなり冒頭で噛み始めるという大丈夫ですか。こんな空気で、はい、こんな空気でやっていきましょう今日は。はい、お願いします。はい、本日はですね、気になる最新情報をたくさん伺えるということで、はい、はい、一ファンとして非常に楽しみにしてきました。この後ですね、最新トレーラーの上映はもちろんのこと、実機プレイのほか、皆さんから事前に募集した質問にお答えしていったりとですね、ギルティギアストライブの魅力を存分に皆さんに特盛りでお伝えしていきたいと思っておりますので、どうぞ最後までお付き合いください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで早速ですね、本日の番組の内容をおさらいしていきましょう。このようになってます。はい、こちらまずはですね、ギルティギアストライブとは最新情報発表1、そしてスペシャルエキシビジョンマッチ、推しポイント楽曲紹介、ギルティギアストライブスペシャルミュージックビデオ、ディベロッパーズバックヤード生、そして最新情報発表2と、はい、盛りだくさんの内容になってますね。そうなんですよ、もう最新情報が1と2で分かれるぐらいには特盛りで今回持ってまいりましたので、
皆さんお楽しみにということでよろしくお願いします。はい、はい、そして本日の配信はですね、うん、日本語と英語と韓国語の同時配信を行っております、はい、やはり海外からも注目されているタイトルということですよね、小澤さん。はい、皆さん本当に本当にありがとうございます。ありがとうございます、はい、今作はですねより多くの、国のユーザーの皆様に、同じタイミングで情報や体験というところをお届けしたいなと考えておりますので、今回の放送なんですが日本語のほか英語韓国語の3カ国語にて放送しております。 This stream is available in Japanese, English and Korean ということでこの後かっこいい、うん、はい、というわけでね皆さんね結構YouTube のチャンネルのコメントが結構英語の方いらっしゃるんですけど英語のイングリッシュストリームイズアベアボーインイングリッシュなんだわかんない英語の方見て覚えてきた英語の方も見てくれくださいねよろしくお願いします。ハローグッドモーニングいやジャパニーズアクティストアクティディベロッパーズよろしくお願いします。ざっくりした英語でした今ね。伝わればね。伝わればね。心がはい世界中で盛り上がっていきましょう。そして番組冒頭よりですね画面の下に出ていると思うんですけどもこちらのハッシュタグハッシュGGST 大発表こちらをつけてツイートしていただけると抽選でなんとギルティギアグッズが当たります。はいこちらですねギルティギアストライブの T シャツこちらを10名様ギルティギアストライブスミエ風 T シャツ名残雪こちらを10名様はいこちらなどなどたくさんの豪華グッズが当たるということなんですけどもはい、はい、さらにですねなんとハッシュタグ GGST 大発表がトレンド10位以内に入ればなんとですねプレイステーション5が当たる新しいプレゼントキャンペーンが追加されるということです。皆さんどんどんツイートしてください。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今ねチャット欄にありますけれどもねリンクについては今うちのスタッフが対応してくれるはずよろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっと待ってね、はい、ちなみにね、はい、今25位だそうですよ、うん、え25位早いすごい早い来たの、はい、ってありがとうございます。はいはい、さらにですね、うん、このハッシュタグ GGST 大発表で本作について気になっていることなどツイートしていただけると番組中にですねお答えできることもあるかもしれません。お待ちしております。皆さんからのツイートコメントの速さで拾えるかどうかお待ちしてます。あるんです、はい、はい、それではまずこのコーナーからいきましょう。ギルティギアストライブとはとは大事とははい、まずはギルティギアシリーズについておさらいをしていきましょう、うん、シリーズの概要についてこちらをご覧ください。はい、海外にも多くのファンを抱え20年以上愛される日本を代表する 2D 対戦格闘ゲームの一つでございます。はい、まずは、ね、言い過ぎ説ないですか。これは自分たちで言ってしまえ説謙虚さすがに言い過ぎなので表現変えるべきではっていう説に言ったのにこういうのは言ったもん勝ちなんすよって営業部に言われて、はいはい、こう記載させていただきました。まずは初代からね初代のグラフィックですよ、うん、これ今画面に映ってるのは初代ギルティギア、はいねはい、プレイステーション1の時に入れた22年前ですか。22年前だね。あの絵を見ながらさらにその横に日本を代表する 2D 格闘ゲームっていうのがね罰ゲームなかなかねそう我々にとっては罰ゲームだね。いろんなゲームをリスペクトしながら作ってきているのに、はい、歴史があるということで、ね、感じますね、うんはい、そして今作はですねシリーズ最新作となりますが前作のギルティギアエグザードのシリーズではないということですよね。はい、今回はですねエグザードシリーズとはまた別の全く新しい完全新作ということでゲームの内容を一新してのお届けとなっております。そんな本作ギルティギアストライブについてご紹介したいと思います。ではこちらお願いします。はい、こちらですね、はい、ギルティギアシリーズ最新作ギルティギアストライブということで大迫力のアニメーション演出に手書きアニメと見まごう 3D ビジュアル全てのアクションゲームプレイヤーに捧げるアークシステムワークス渾身の一作となっております。なんかもうこれ見るとなんかもう自分なんかやっぱ言ったもん勝ち言ったもん勝ちというか、まあ、我々が書いてる文章じゃないかなんとも言えないけど自信を持ってお届けするということで画面に映ってるのはこのギルティギアストレを発表させていただいた時の、うん、エボで、はい、エボという世界大会で発表させていただいた際のトレーラーですかね。こちらはこれは盛り上がりましたね。ありがとうございます、はい、ございます。今回大事なこのストライブというこのタイトルについて石渡さん、はい、何かこうタイトルの由来というか思いみたいなのは。まあそうですね、ストライブってあの日本語にするとですね、まあ、構想とか抗うとかあと努力するみたいな話が出てくるんですけれども、はいはい、まあ、このソルバッドガイというキャラクターのプロフィールには努力することが嫌いというふうに書いてある、ね、嫌いなもの努力って書いてある。そうなんですよ、はい、まあ、そのソルバッドガイが主人公にしてのタイトルで、まあ、努力
これなんかちょっと意味深じゃないですかね。そうですね、はい、まあこのタイトルには、まあ、この作品のコンセプトももちろんですけども、まあ、ストーリー的なものであったりっていったところがいろいろと込められているタイトルでありますかね。そうですね。あと地味にストライブの IV で、うん、それね、あのね、あんまりね、自分たちで言うことじゃないね。わかりました。みたいな、いろいろな、いろいろな、ね、ナンバリングが隠されてるって話。あんまり自分たちで明かすと、ね、なんかあんまりおしゃれ度がない。忘れてください、今。はい。そうそう、力がね、いろいろ喚起させるような内容でございます。うん、それでは、今作の中身について伺っていきましょう。はい、復習も兼ねてのご紹介です。大沢さん、お願いします、はい。はい、というわけで、まずはですね、ここまで参戦を発表させていただいております、キャラクターたちについてご紹介を簡単にですが、させていただければなと思います。よろしくお願いします。はい。はい、今回はなんと動画付きだ。というわけで、今作の主人公、ソルバッドガイですね、CV 中田ジョージさんです。まずは彼ですね。はい。主人公からいきましょう。まあ、主人公キャラクターということで比較的スタンダードな動きであるんですけども、まあ、特にインファイト、ダッシュ、接近戦、あと大火力といったところで、おせおせでいけるキャラクターとなっております。はい、では続いてのキャラクターいきましょう。はい、そしてカイキスクですね、 CV 草尾武史さんとなっております。まあ、こちらももう一人の主人公といった言い方をすることが多いですかね。はい、非常に扱いやすいスタンダードキャラクターなんですが、ソルと比較すると中距離戦であったり、あと遠距離での行動が得意なキャラクターとなっております。はい、では次のキャラクターいきましょう。メイですね、 CV コオロギさとみさんでございます。はあ、この見た目にして、うん、もう本作随一のパワーキャラクター、はい、シンプルにすごい強い行動、減る行動があるといったところで、一撃で押し切るキャラクターとなっております。あと海の仲間たちと一緒に戦うといったところでね、ちょっと不思議な技もあったりとかしますね。はい、そうですね。はい、では次のキャラクターいきましょう。はい、アクセルローですね、 CV 難波圭一さんでございます。はい、このゲーム随一のリーチを持っている遠距離キャラクターとなってます、うん、遠距離特化型キャラクターですね。鎖鎌を非常に遠い距離にいる相手に対しても一方的に攻撃を仕掛けることができると言ってるキャラクターです。はい、では続いていきましょう。チップザナフ、 CV 川原義久さんでございます。はい、忍者ですね。はい、このゲームで最高の機動力を持っている、目にも止まらないスピードで動くキャラクター。まあ、その反面防御力が低いことがよく有名です。有名というか、はい、ジラル気味です、ね。はい、まあ、でもあのトリッキーな動きも含めてですね、高速で相手を翻弄するキャラクターとなっております。忍者になれ。はい、では続いてお茶向きですね、 CV 近藤隆さんでございます。はい、一方このキャラクターは動きは非常に遅いんですが、いわゆる投げ技という、まあ、ガードできない相手をつかむな技が、非常に強力なキャラクターとなっております。でかい。さあ、それでかいですね。うん、あと投げ以外でもあの一発一発のダメージが非常に大きい重量級キャラクターとなっております。はい、では続いて、はい、ファウストですね、 CV 近藤隆さん。はい、兼任でございます。はい、だこのキャラクタートリッキーです、うん、あの他のキャラクターでは、まあ、まずないような卑劣な動きであったり、さまざまな効果の持つアイテムであったりと一緒に攻撃を攻め立てていくといったキャラクターとなっております。はい、かなりホラー寄りの雰囲気を醸し出しているこのキャラクターですね。そうですね、はい、うん、何があったのかとよく言われるキャラクターでございます。はい、では続いてのキャラクターいきましょう。はい、ミリアレイジですね、 CV 住友優子さんです。はい、こちらも非常に素早い動きを特徴としているキャラクターです、うん、特に空中軌道ですね。はい、はい、まあ、本日しようとしたら見られるかもしれませんね、うん、変幻自在の空中行動が魅力のキャラクターとなっております。はい、では続いていきましょう。ザトーワン、 CV 小安武人さんです。はい、テクニカルシャドウォーリアというテクニカルシャドウォーリア2つがついていましたが今画面に映っていますね、エディと呼ばれる、うん、さあこの影と一緒に行動するキャラクターとなっております。はい、さあ今作はこの影というものを生かしたね、うん、非常に、難しいけどもトリッキーな動きで相手を攻め立てることができる、今2対1で攻め立てるキャラクターになっております。うん、はい、では続いていきましょう。はい、ラムレザル・バレンタインと、ルシフェロですね。はい、CV ファン恵み。ルシフェロってあの、まあ、大きい剣を持っているキャラクターなんですが、はい、その大きい剣を加えているキャラクターのことも、まあ、ルシフェロと言っている、はい、まあ、あのお供のキャラクターなんですけど、お供の名前の大きさではないスライドした瞬間一番最初突っ込みましたけど、はい、はい、まあ、この2つの体験を持って戦うキャラクターとなっております。うん、はい、では続いてですね、キャラレオホワイトファング CV 稲田哲さんです。はい、スーパーエライレオホワイトファングさんですね。うん、まあ、比較的技そのものはスタンダードで扱いやすいキャラクターとなっておりますが、相手に背中を向けると、まあ、専用の行動があってそれが非常に強力という、またこの二刀流ですね、はい、その武器を2本持っていることによる、まあ、様々な動きというものが魅力のキャラクターとなっております。
はい、というわけでここまでが、まあ、今までのシリーズにも登場したキャラクターだったんですけれども、お次はストライブから参戦の新キャラクターとなります。というわけでこちらのキャラクターです。ドン。というわけで名残雪、そして初お披露目となる CV クスノキ大天さんとなりました。ということで、うん、発表してから、はい、あの詳細続報が出るまで1年近く経ったキャラクターということで、そうなぜそうなったのか、結局あのキャラクターは何だったんだって1年間言われたっていうところで、しかも発表後も謎に包まれているっていうヴァンパイア侍、はい、ヴァンパイア侍という、あの属性型と、まあ、いろいろコメントをいただいておりますが、結構設定が気になるってゆいさんから。あ、なるほど。なん属性型って今出てる程度の情報じゃまだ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 言ってない情報しかないキャラクターとなっておりまして、はい、まあ、ちょっと設定的なところ、うん、まあ、今回のストーリーにも絡んでくるキャラクターなんですが、設定的なところは本日中にはまああんまり言えないことまだまだお楽しみと言いたいところなんですけども、バトルスタイル、うんうん、実際戦うとどんな感じかっていうところは本日お見せできると思います。そうですね、ご期待ください、はい、楽しみに。というわけでさらにですね、今回はこの CV、今回初公開させていただきましたが、ワンボイスだけ、はい、持っていらっしゃる。まだ収録してから1週間も経っていないワンボイスを。そんなほやほやなんですか。取り立てほやほや、はい、取り立てほやほやのやつを持って、開発の裏事情まで、はい、ちょっと皆さん耳をそば立てて聞いてみましょうか。じゃあお願いします。我こそは名残ゆき参るって感じ。かっこいい。一言だけだと、まあ、非常にかっこいい一言、まあ、一言だけだとちょっとコメントしづらいところもあるんですが凛々しい感じなんですね、まあ、思ったよりも。でもこのキャラクターのボイスすごいですからね。このキャラクターのボイスはすごいとしか言いようがないです。すごいです。いや今度ちょっと1ワードしかないですけど、そうだからね、いろいろ聞いてきた我々はあこれしか出せないのかっていうところが非常にもったいないけども、まあ実際ね、ちょっと本日はあの、まあ、後ほど言いますが、本日ちょっとお見せするバージョンはですね、うん、開発中のものでして、収録してからまだ1週間経ってなかったりとかして、まだちょっとボイスしっかりお披露目できるタイミングは今日ではないんですけども、まあ、ぜひぜひ期待していただきたいと思います。名残雪、はい、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ということでキャラクターを紹介していきましたが、うん、これが全てではないんですよね。そうなんですよ、発売日にプレイできるキャラクターね、実はねまだいるんですよね。まだいるんですか。はい、いますまだいます、はい、そして、ね、今日はですね、はい、参戦キャラクターの最新トレーラーもう見せちゃいます。はい、いいですか。いいですか。もういいですか。いいですか。お願いします。いきますよ。じゃあ早速ですか。そうで、スッと始まる、ね、スッと始まる。今回ちょっと先言っちゃうけど本当に見せてない、お見せしてないっていう。そうなんです。なぜか私 MC にもかかわらず私の台本にはここキャラクターのところに黒塗りされていて黒く塗りつぶしてあるっていうね。リハーサルでも見せてもらってなくて本当に初見なんです。そうなんです。リハーサルでちょっと心の準備を。今日会場にいるみんな多分知らないんですよ、今日ゲストの誰も知らないと思います。そうなんですね。ここにいる人全員もう名前も姿も何も言ってなくて、なのでそう楽しみに見ていただければ。リハで PV 流してないからちゃんと映るか今すごいドキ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 してそういう心配もあるね。早速ですが、はい、行きましょう、はい、こちらをご覧ください。
何か突っ込んでいく。どうされました、はい、というわけで、まず1キャラクター補足していこうか、はい、補足させていただいてます、はいはい、まず一番最初に紹介させていただきましたのは完全新キャラクタージオバーナというキャラクターとなっております、はい、まあ、あの PV 一回しれっと見せただけでは、うん、あでもできてみましたね、はい、新谷さんなんですね、はい、新谷真由美さんに依頼させていただきまして、うん、こちらも1週間どころじゃないですね、ボイス取ったのね、昨日一昨日一昨日ボイス収録してまいりましたという感じなので、まだまだこのキャラクターもちょっと作り途中なところではございまして、うん、あのなんとか今あるものをちょっとこう持ってきて映像として使わせていただいているというところでね、まあ、実際もっといろいろな動きができるキャラクターとなっているんですが、さあこちら完全新キャラクタージオバーナ、まあ特徴としてはやはりこの狼のような、そうですね、何かこう緑色のモフモフしたものと一緒に戦っているといったところでですね、これあの左上のイラストにも映っておりますね。そう、なんでそうリサイクルマークがついてるんだろうかとか、まずそこ行きます、またそこから行きます、そう、狼がなんか生きてるのか死んでているのか、なんかちょっとなかなか鋭い鋭い鋭いところが設定的に絡んできそうで、とても気になりますね。ただこのキャラクターにあの続行をどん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 出していきたいと思ってはおりますが、はい、まあでもゆいさんが多分、はい、さっきすごいリアクションしていたのはこの映像の続きだったんですね、はい、大変私事ながら私ギルティギアエグザードの時にですね、あの人気投票で、はい、あの彼に投票させていただき、残念ながら5位という結果に終わりまして、しかし私はずっとこの週間待って今日まで来てまいりまして、はい、びっくりしました。というわけで最後に移りました、はい、もう名前も言っていいそうです、はい、大丈夫です、続いて参戦するキャラクターミトアンジーというキャラクターとなっております。めでたい、はい、あの過去のギルティギアシリーズに参戦していてですね、前作ギルティギアエグザードでも、参戦を、まあ、熱望されていながら、申し訳ございませんでした、出す機会がなかなか来ずですね、そう今までお待たせすることになってしまったんですが、まあ、こちらのキャラクターも、続けて参戦といったところで後日正式トレーラーを用意させていただきたいと思いますが、うん、はい、日付2021年1月1日彼の誕生日でございます、はいはい、用意させていただこうかなと思っておりますので、さあこちらジオバーナ、そしてミトアンジ、今後もね続報どんどん追加していきますのでよろしくお願いします。おっとこれ取れたてのボイス持ってきてるの今回、おジオバーナの一昨日取ったやつ、一昨日取ったやつもうある、一昨日取ったボイスがある、なるほど、じゃあ次どういうキャラかだけね、ちょっと耳をそば立てて再びお願いします。あまり公務員を舐めない方がいいですよ。おそういった感じで、そう、気だるいキャラクターですね。公務員って言ってましたね。公務員公務員なんですか。公務員って言っていいのかどうか分かんないですけど、そう、そもそも彼女の、背景的なところ全く説明してませんでしたよね。そうですね、うん、どこまで言いましょうか、言っちゃいましょうか、言っちゃいましょうか、職業言っちゃいましょうか、職業、はい、彼女の職業はアメリカ合衆国大統領警護官、特別警護官、いわゆる SP です、うんうん、こんなやる気ない声でしたけども SP でございます。SP かっこいいですね。さあその辺がちょっと今回のストーリーにも絡んでくるぜといったところですね、はいはい、あ実はめちゃくちゃ重要キャラなのではどうなんですか。あそれはまあストーリーをお楽しみという話ではあるんですけれども ね、 うん、あやっぱりこう格闘ゲームのキャラクター的な気になり方とストーリー的な気になり方とね、特にあのギルティギアシリーズの従来のファンの方はまあどちらも気になるところであると思う。そうですね、あのコメントにもありますけどやっぱそこですよね、大統領とかと絡むんじゃないですか。そうですね、ちょっとストーリーの話も今日あんまり言えないかもしれないけど、言っていいところまではいろいろね今日の番組中でも言っていきたいなというふうには考えております。そしてあの今回からもともと格闘ゲームやったことない方であったり、まあギルティギアシリーズやったことない方にこのジオバーナ非常におすすめできるキャラクターとなるはずですので、作り途中ですけども、まあぜひぜひこの名残雪と含めてねお楽しみくださいと、はい、お楽しみください、うん、よろしくお願いいたします。いや秘密にしといてよかったですね。いや、まあ、私のリアクション見たからよかった。でも今なんか MC としてここに立ってるはずなんですけども、はい、なんかツイッターで同志たちともアンジアンジっていうコミュニケーションをしたいっていう気持ちでいっぱいですね。はい、はいはい、というわけで、まあ、今回発表させていただいたアンジも含めて現在まあ14キャラクターまで名前発表させていただいたんですけれども、初期の
ギルティギアストライブの参戦キャラクターは全部で15キャラクターを予定しておりますのでよろしくお願いします。最後にちらっと映ったあのキャラ、まあ、アンジーは新年すぐ1月1日に最後の残り1キャラクターもその後に発表予定となりますのでよろしくお願いします。はい、いや誕生日に合わせてくれるところがまた粋ですね。ああちょうどよくてちょうどよかったな。そんななんかついでみたいな言い方しすごいよくあったなはい、はい、楽しみにしております。はい、さらにですね16キャラクター目以降のプレイヤブルキャラクターについてはダウンロードコンテンツという形でですね継続的に発売日以降にも続々と追加していく予定となっておりますのでよろしくお願いいたします。はい、最後の一枠もね、はい、予想しながらみんなで楽しんでいきたいと思います。はい、まあ、発売日時点では15キャラクターで、うん、まあ、正直申しますと本当はもっと増やしたかったんですが、うん、まあ、ちょっといろいろとね開発の都合であったり、まあ世間の事情であったりもろもろありまして、発売時点では15キャラクターをお楽しみいただくといった形になりますが、まあ、このギルティギアストライブ発売後もねどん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 キャラクター等々追加していきたいと思っておりますので、まあ、まだ昔自分が好きだったキャラクター出てないんだけどっていう方ももっともっと新しいキャラクター見たいっていう方もぜひ発売後も含めて続報をお楽しみにお待ちいただければと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、します。追加キャラクターは単品販売のほかシーズンパスのような形でですねお求めやすい価格で販売予定しておりますので何卒よろしくお願いいたします。はい、というわけで発表は後日になってしまいますけれども皆さんね続報を何卒お待ちいただければなと思います。よろしくお願いします。はい、続いてはですねストーリーについて伺っていきたいと思います。今作もストーリーモードがすごいことになっていると聞いてるんですけども。はい、今回もですねイグザードシリーズ過去作を上回るボリュームでストーリーモードを展開していくということでですねなんとですね今回ですね実際に収録に使っている台本を片野さんからお持ち込みいただきました。はい、なんか持ってきました。ストーリーだけなんですけど、はい、分厚い。分厚いね。すごい量ですね。はい、何百ページだっけ？あ、525ページ。これ525ページ。これストーリーモードだけ。これストーリーモードだけです。はい、実際ストーリーモード以外のモードでもですね、数百ページの台本別にあったりとか、バトルボイスもすごいボリュームあったりとかなんで、このゲームに入っているストーリーモード台本としては一部なんですが、まあ分割すればよかったっていう話を100回ぐらいしました、ね、何よりも声優さんがね持ちづらいっていうね。そうですね、女性声優様が立ち読みしづらくて、うん、なるほどね、ごめんなさいっていうのをずっと言ってました。500ページってだってもうね本っていうか小説だもんね。そうです、まあ ストーリーモードだけだから大丈夫でしょうって言ったらこんなことになっちゃったっていうところで、前置き長くなりましたが、まあ、今回もストーリーモード大ボリュームのストーリーをご用意しております。はい、ストーリーモードの、うん、まあ、プレイするタイミングと申しますか、うん、まあ、使いについては後ほど詳細を、はいはい、説明させていただく場があると思いますが、内容についてちょっとチラッと、ね、チラッと教えてもらえますか。言える範囲でお願いします。あんまないな。あんまないんだけど、ただですね、実はギルティギアシリーズのお話の一段落というところはですね、前作の、はい、レベレーターというところで一回ついておりまして、はい、まあ、今回はこのゲームが一新するというところもあって、はいはい、そこから先のソルバッドガイ、主人公ソルバッドガイがどういう未来を進んでいくのかといったところ、まあ、そういうところが注目になってくるストーリーかなと思います。気になる気になる続報は新しい物語新しい物語というか新しい事件ですね。もう事件というか、まあ、少なくとも一つ言えるのは、まあ、これはシリーズものではあるんですが、この作品単品を見ただけでも十分に楽しめる内容になっていると思いますので、今までのシリーズが分かってないよというような方でも安心して楽しんでいただけるんじゃないかなとは思っております。でもですね、そうなんですよ、結構やっぱシリーズのねストーリーってやっぱ長くなってきたじゃないですか。ギルティギアシリーズ20年も続けてきて、はい、でところでですね、なんとですね今回この初めてギルティギアのストーリーに触れる方だったり、もうちょっと忘れちゃったなっていう人とか、もう一回読みたいなみたいな人のためにですね、こんなコンテンツを用意しております。はい、はい、じゃあこちらお願いします。お願いします。というわけでですね、ギルティギアシリーズのストーリーダイジェストコミックスというものをですね無料公開させていただくことが決定いたしました。おお、これはどこからのストーリーですか。こちらですね、もう初代からかな、はい、からイグザードまでのストーリーを、はい、ご紹介させていただくダイジェストコミックスとなっておりますということで、
はい、しかも無料公開なんですね。無料公開ですね。こちらが漫画家のスメラギさんによるシリーズストーリーをダイジェストで追ったコミックスとなっておりまして、こちらですね、しかもですね、日本語だけではなく8カ国語で用意するということで、はい、で、日本語、英語、韓国語、中国語の言語は本放送の終了後、ギルティギアストライブ公式ホームページにてご覧いただけますので、もう今日見れちゃう、今日見れちゃう、今日見れちまう、はい、で残りの4カ国、フランス語、イタリア語、ドイツ語、スペイン語の4カ国語は申し訳ないんですけれども、もうしばらくお待ちください。ヨーロッパ言語も各種対応です、はい、はい、韓国語と中国語も後ほどっていうことですね。ということでした。ということです。いける、いけるっぽい。ダメなの、ダメなの、ドタバタ準備中です。アルバツクイズが、ドタバタ準備中ですが、まずは日本語と英語お楽しみください。その後に、韓国、中国、ヨーロッパ言語が、はい、対応されるというところで、世界中の皆様ぜひぜひね、あのスミラゲさんの漫画をご覧にいただきまして、ギルティギアシリーズとは何ぞやっていうところ、特にギルティギアシリーズよくわからないっていう方にこそね、うん、ぜひぜひ見ていただきたいし、あの知り合いにそういった方がいたら進めていただきたいですね。はい、はい、まあ、します。さらに、まあ、イグザードシリーズまでと申しました通りですね、イグザードシリーズ以降のストーリーモード、こちらはですね、なんとスライド出ますかね、までっていう日本語が難しい、こちらです。イグザードのシリーズ来ましたね、のストーリーモードは YouTube にて今後無料で無期限配信をさせていただくことに決定いたしました。お待たせいたしました。お待たせいたしました。お待たせいたしました。すごい、しかもネタバレ全面解禁。お待たせいたしました。やっと、やっと言える。こちらが明日の10月12日から毎日1チャプターずつ、YouTube のプレミア公開機能を使って公開していきますので、まあ、皆さんでね、チャットで盛り上がりながら皆さんで同時視聴できるという感じでお送りしていきますので、同時視聴していただいたものは Twitter と SNS でも、うん、ネタバレ風に盛り上がっていただきたい、盛り上がっていただいて OK、はい、お待たせいたしました。ネタバレ防止にご協力いただきありがとうございます。もうずっともう語ってください。そうですね、もうなんか暗黙の了解というか、みんなもうみんなまで言うなみたいな感じでね。ただすごいんだぞ。我々も本当にあのいろんな事情ありまして、ちょっとあのネタバレあの、ね、防止にご協力いただいている時はあの本当に皆様にあの感謝申し上げつつ、まあ、一方やっぱりあの例えばみんなと一緒に語りたいっていうお声もたくさんいただいて、まあ、ちょっと動けなかったんですけど、今回この YouTube の、イグザードシリーズ全部の公開といったところで、もう正式に全解禁といったところでね、あのストライブに備えてギルティーゲイグザードのストーリー皆様もう一回ご覧いただきまして、お友達であったりにぜひ進めていただければなと思いますので、よろしくお願いいたします、はい、よろしくお願いいたします。さらに今作のストーリーにフィーチャーしたトレーラーも後日公開予定しておりますので、お待ちいただければなと思います。はい、はい、最新情報のコーナーは以上ですかね。最新情報丸一、まあ、早速盛りだくさんでしたけれども、まあ、丸一はこんなもんでしょうというところで、はい、後半にもまだまだ大きな発表を用意しておりますので、はい、この後実機プレイや音楽を楽しんでいただきながら最後までお付き合いいただければなと思います。よろしくお願いします。はい、わかりました。それでは以上最新情報のコーナーでございました。はい、それではここでですね、ハッシュタグ GGST 大発表のトレンドの順位を確認してみましょうか。どうだ、何でしょう。1位だ、もう1位ですか。勝ちましたね、もう優勝で、もう、もう1位、やめよう、やめよう、もう1位、でも、もう1位、マジか。確かにこれあの番組が終わった時に10位以内じゃなきゃいけないんですか、それとも1回やっぱキープしなきゃ、じゃあキープしなきゃ、キープしなきゃいけないことにしようぜ。なるほど、今急にルールが変更してる、みんなキープしてください、はい、キープしましょう、お願いします。いや盛り上がっていこう。いやありがたいですね、本当にありがとうございます。この情報量ですから、確かにもうみんなねツイートすることだらけですもんね、うんうん、そしてツイートバンバン入れていただけるとお願いします。お願いします。お願いします。引き続き盛り上げていきましょう。はい。はい、まあですね、改めて、うん、はい、プレイステーション5のプレゼントキャンペーンが、はい、こちらね、皆さんのツイートのおかげで追加になりました。うん、このキャンペーンのですね、詳細は番組の後半で発表できればと思いますので、ぜひ最後までお見逃しなくお願いいたします。お願いします。はい、それでは続きましてこちらのコーナーです、はい、そんな ギルティギアストライブのですね、実機をたっぷりお見せするためのスペシャルマッチをご用意いたしました。スペシャルエキシビジョンマッチその1、楽しみだ。
はい、このですねスペシャルマッチその1で対戦していただく、うん、ギルティギアストライブオフィシャルプレイヤーの方たちを紹介したいと思います。スターダストプロモーション所属の長友愛理さんと服部紗友香さんです。自己紹介お願いします。すいません。はい、ハローエブリワン、アニハセヨー、こんにちは、この度ギルティギアストライブのオフィシャルプレイオフィシャルプレイヤーを拝命いたしました、服部紗友香です。よろしくお願いします。ハロハロー、同じく、オフィシャルプレイヤーになりました長友愛理です。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ところでですね、このお二人には強力なコーチというかもうすごい目立ち方を見た目が強力圧がね、この絵面が強力、この絵面の存在感が神からはい、コーチがいらっしゃるということ で、ね、はい、このお二人ですね、まあ、ギルティギアストライブをプレイされるのは今回が初めてということなんですけれども、事前にですね強力なコーチの指導を受けて、前作ギルティギアエグザードレブ2で練習をしていただきましたということで、はいはい、はい、では皆さんご登場というかもういらっしゃいますけど台本にご登場いただきましょうって書いてあるけど、はい、本当はずるいずるいちょっと眼光が鋭いはい、それではコーチはドグラ選手です。よろしくお願いします。というわけで、はい、今回あのコーチ務めさせていただきますんでしっかりやりたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ドグラさん、お二人はいかがですか？ね、2人ともね、本当に真面目でなんかもうノート用意してるんですよね僕が言ったことをなんかメモして書き留めるノートとか、用意してて、僕自分が言ったことをノートに取られたの人生で初めてやるなんかいろいろ伝えてました。いや、お二人でもちょっと我々も少し見守っていましたけど、はいはい、うん、こんなに真剣に練習してくれるんだ、取り組んでくれるんだってもう嬉しくなっちゃってよ。そうですね、はい、なかなかないですよ、こんなにしっかりとやっていただけるの。そんな気になるお二人のプレーですけども、うん、ドグラさんにもお二人を見守っていただきます。そしてさらにですね、本日はオフィシャルコスプレイヤーとしてお越しいただきました、はい、ゆうきくろえさんです。はい、おカメラが下から、あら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 、あらあらあら、おー、はい、ギルティギアオフィシャルコスプレイヤーを拝命いたしました、純情のアフィリアのゆうきくろえです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。本日はですね、ラウンドガール兼インタビュアーとしてご活躍いただきます。はい、カメラさん、たっぷり映してあげてください。あ、いいですね、やっぱね、ちょっと煽りで、ちょっとカメラさん煽りで大丈夫ですか？いい、はい、いやっぽいポーズ。本作の、参戦キャラクターミリア・レイジのコスプレ衣装を今回このために新規でご制作いただきまして、細かいところはあの石渡大輔監修というところもあって、素材こんなイメージみたいなのもお題っていうところ、そんなところからちゃんと監修されている。本気のコスプレ来ましたね。はい、はい、まあ、オフィシャルコスプレイヤーということですが、ゆうきさんいかがですか？はい、初めてオフィシャルコスプレイヤーをやらせていただくんですけど、ギリティギアというすごく人気なタイトルのコスプレイヤーとして、あのキャラクターの素敵な魅力を皆さんに伝えられるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。お願いいたします。あの方だって朝コンビニの雑誌で見ましたよ。確かにヤングジャン何がしの商品おります、はい、ありがとうございます。よろしくお願いいたします。はい、本日はラウンドガールとしてよろしくお願いいたします。します。はい、それでは実況は上園さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ちょっとチラッと映ってたんですけど端の方に映ってたんですけど、本日は実況いたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ですね、石渡さんと片野さんにお願いします。はい、解説といってもまああれですが、チャチャ入れるだけ、チャチャ入れてよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。それではスペシャルマッチその1に行きましょう。この対決、注目ポイントはどのくらいでしょう？そうですね、まあお二人がギルティギアストライブ初めて触るというところもあるんですよ、ね、そもそも初プレイなんで、うん、はい、まあそこですよね、あの、ね、あ、この技強いとかっていうのをどちらが先に気づくかみたいな感じの勝負になるかもしれませんが、まあ、キャラクターもちょっと気になるところですよね。あ、そうですね、誰を使うんでしょうね。はい、ここからはですね、実況の上園さんに進行をお願いしたいと思います。よろしくお願いします。はい、はい、お任せください。それでは、最新情報特盛スペシャル、スペシャルエキシビジョンマッチその1を開始したいと思います。対戦カードはこちらになります。ウォンテッド来ましたね。はい、
もう予想通りですね。ギルティギアストライブオフィシャルアンバサダーの、服部彩花さんと長友愛さんの対決となります。こちらがですね、ルールが、2ラウンドの1試合選手制となりますので、皆様よろしくお願いします。それでは、キャラクターちょっとどんな感じでチョイスしたのか見ていきましょう。もう決まっていますね、はい、服部さんがメイ、長友さんがラムレザルですね。はい、はい、1P が服部さんがメイですね、はい、これラムレザルは今回、はい、多分実機動くの初めて。あー、そうですね、映像でしかご覧いただいてなかったかなと思いますので、はい、まあ、しっかり動くところが本日初お披露目ですね。そうですよね、ちょっと楽しみではあるんですけど、どんな感じに仕上がってるんですか。そうです、まずラムレザルの方ですか、はい、まあ、こちらラムレザルバレンタインというキャラクター、前作ギルティギアエグザードシリーズにもいたんですが、はい、完全新キャラと思っていただいた方がよろしいかと。なるほど、もう全く違うラムレザル、全く違うキャラクターですね、はい、まあ、あの特徴としてはですね、あの非常に大きな剣を2本、携えていて、はい、その2本の剣を使って戦っていくキャラクターっていうところは、まあ、前作も同様ではあるんですが、この剣を使った行動っていうところを、まあ、今回さらにフィーチャーしまして、はい、と思ったんだけど、これ準備はもう常に整っている感じなんですかね。これは早速行きましょうか。そうですね、じゃあ僕が喋りながらなんで、はい、じゃあそれでは、準備が整ったようですので、じゃあ意気込み、はい、いただきたいと思います。はい、ちょっとこの試合で、イルカさんとクジラさんとシャチさんを出せるように頑張るので応援お願いします。お願いします。お願いします。ありがとうございます。はい、前作でエルフェルトをめちゃくちゃ練習してたんですけど、あ、今日ラム触ろうと思って一生懸命深夜練習してました。頑張ります。お願いします。ありがとうございます。ボタン配置とかは大丈夫そうですかね。はい、配置大丈夫、はい、大丈夫、はい、それでは行きましょう。スペシャルエキシビジョンマッチその1、それでは、スタートしてください。さあ、ここレッツロック欲しいです、神ちゃん。はい、行きましょうか。お、さあ、続いての試合は、ここからの試合はオフィシャルアンバサダー、服部彩花さん VS、長友愛理さんの対戦となります。それでは皆さん、準備はよろしいでしょうか。はい、ヘブラヘル、レッツロック、ね、あ嬉しい、はい、やりました。鳥が飛んで、鳥が鳥が飛ぶ、あ、出てきました。一番最初にちょっと言い訳させていただいてよろしいですか。はい、このバージョン、開発中のバージョンとなっておりまして、はい、まあ、もろもろ正直言って未完成のところもありますし、はい、なんなら途中で止まっても笑って許してほしい。なるほど、まあ、いろいろね、まだ開発中ということでありますから、はい、お願いします。そして、はい、ラムレザルのボイス、ラムレザルのボイスも入っていません。なるほど、という感じなんで、皆さん頭の中できっとこんな喋り方してくれるっていう感じの他にも。なるほど、ありがとうございます。このバージョンも新鮮です。そうですね、今回ラムレザルが剣を横に飛ばす、これバイオネートという技だと思うんですけど、はい、ラムレザルはこの携えてる体験をまっすぐ前方にボーンと飛ばすことができます、はい、この飛んだ剣がどこに行くかというと、まあ、いわゆるステージの端っこまで飛んでいくんですね、はい、なので画面中央で飛ばしてる時と、はい、画面の端っこに追い詰めてる時に飛ばす時で、はい、まあ、使い方が結構変わるよといったところがあります。さあ、で、大技が出ましたね。こちらがサブロバートですね。はい、ラムレザル、この剣を飛ばすこともできるんですが、携えてる状態だと非常に強力な、こう、おい、クジラ出せましたね。クジラ来ました。本日の目標もう2個ぐらい紹介しています。あとシャチ、あとはシャチですか。あとシャチですね。さあ、シャチどうやって出すんでしょうか。まあ、こんな感じで、剣が近くにあると重い一撃を繰り出すことができて、めちゃくちゃ重いです。さあ、これを、動き回っている面に対してはどういうことができるかといったところですか。ありがとうございます。さあ、簡単、さあ、現在リードしているのは、ワンピー側、あ、そうですね、さんですね、はい、リードしております。スタタルが残してない、足が見えてくると、おっと、しかし、はい、まず1本取って、ね、さあ、1ラウンド選手となります。さあ、このメイというキャラクター、はい、まあ、先ほどからイルカさんと言っていますが、このイルカに乗って突進する技ですね、はい、まあ、そのままシンプルにイルカさん横とイルカさん縦なんです、はい、まあ、あの技が非常に強力となっておりまして、はい、まあ、あれを使って激しく攻め立っていくと、まあ、なかなか守りに回っている側は厳しいといったところで、バッサリ両断していきましたね、ここからイルカさん。さあ、レベル2は逆に長友さんがちょっとリードしている状況か。どちらのキャラクターも一撃一撃が非常に重いので、はい、
あ、この辺が当たっていくとすぐに試合がひっくり返ることになるかなと思います。そしてラブレーザーのこの剣を飛ばした後の攻撃は、そうですね、あの性能というか、まあ、リーチが短くなる感じでしょう、はい。まあ、剣を持っていると、まあ、長い攻撃ができるんですけども、はい、まあ、短い、ああやったー、あー差し上げましたが、フリートでした、ありがとう五所川原さん、あらダイナミック。さあそしてもう白は達成したようですね、ですね、はい、はい、全て出したと言ってもいいでしょう。これはもう全ての仲間たち出したんじゃないですか、はい。あ、取り返してるか。さあ体力的にはこのラウンドもメイが押してが、さああれですね、画面端に向かって剣飛ばすと実は端で爆発します。あ、なるほどです。剣が端にぐさって刺さるとその後爆発をするので、さあ今みたいな感じですね。なるほど、このように攻め立てることができると、さらに追加のダメージが取れると、はい。さあこれで1対1、とてもいい試合展開ですね。2ラウンド選手ということで、はい、さあこの試合このラウンド取った方が勝利となります。本日デュエルマンの勝者ということですね、はい。さあそろそろこのボタンひょっとして強いんじゃないかっていったところが出てきました ね。強そうなボタンが出てくる。さあボタン配置どうなっているのか。さあラムレザルガも長い剣を振り回し始めたぞ。 S ですね、はい、S が非常に長く走るのがそこそこという感じでしょうか。ただこのラムレザルというキャラクター、はい、剣が一回離れてしまったり中央で手放して、ああここでもう一匹、山田さん、ああめちゃくちゃ減った、しまった、ありがとう、めちゃくちゃ減りました、バレた、わあ、そしてみんな揃っている、みんな揃ってる、実は初、実は初を披露した勝利演出、服部さんとなります、おめでとうございます。さあそれでは、ゆきさんお二人にインタビューをお願いします。はい、まずは惜しくも負けてしまった長友さん、いかがでしたか。いやもう悔しいです。悔しそうですね。動画分かりやすい、はい、上達の一番はね、負けて悔しい。服部さんどうですか。シャチさんちょっと外してしまったんですけど、はい、一応全部出せて、ラッコさんも出せたので楽しかったです。ありがとうございます。コーチのドグラさん、教え子2人にコメントをお願いします。はい、ね、僕最初2人にお会いした時まだアーケードコントローラーのなんか使い方とかそんなに分かってなかったと思うんですけど、アーケードコントローラーってどうやって持つのがいいんですかって聞かれて、僕確か普通膝に置きますって言ったら、今日見たら2人とも膝に置いてて、そうなの、そうなんですよ。確かに結構じんわりきました、本当にびっくりしましたよね。僕もね、スッて肩置いた時にね、かっこいいと思ったもん。いや本当お二人今後期待してますんで、はい、頑張ってください。僕も頑張りますんで、はい、はい。それではお二人新作をプレイしてみた感想とか先に、じゃあ服部さんから。はい、はい、あのもうめいちゃんに一目惚れだったんですけど、あのイルカクジラさんとか出るたんびのもう絵が綺麗で、なんかずっと見ていたいなって思ったし、すごく楽しかったです。はい、では長友さんお願いします。はい、もうなんか本当にモーションも最高だったし、あのヘッドホンしてプレイしてたんですけど、もう完全に自分の世界に入り込んでました。良かったです。ありがとうございます。ありがとうございます。本当にありがたいです。完全にゲーマーになってましたね。では上園さんお返しします。はいはい、ゆうきさんありがとうございました。それでは、開発陣の皆様いかがだったでしょうか。いやまあもうなんかあんなにいいコメントいただいた後だと我々特に言うこともないんじゃないかという気がしますが、そうですね、試合もなんか今見ていてどちらが勝つのかなって最後までわからないところがしっかりどんでん返しされたりとか、はい、なんか格闘ゲームとして その基本的な縮図みたいなものが見れたんじゃないかなと思っています。はい、ありがとうございます。結構真面目なしっかりした子。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。僕はまあ、メイかわいいとかラムレザルかっこいいとか、まあ、そういったのをまず一言目でいただけて、はい、本当にもう 今頃この番組見ているうちのデザイナーも泣いて喜んでると思います。はい、まだ作り途中ではありますけど本当にありがとうございます。これからもどうぞよろしくお願いいたします。ちょいちょい出てくるよねこの作りかけだけどって。そうですね、ちょっと保険をね、保険をちょっと、ね、巻いておかないと、はいはい、でもドグラさんも今後、まあ、むしろこれからだと思いますんでね、コーチングの方何卒よろしくお願いいたします。はい、頑張りますんで一緒に頑張っていけたらなと思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあそれでは、以上で、スペシャル気象ビジョンマッチストの1を、終わりたいと思います。それでは、再びゆいさんに進行をお願いしたいと思います。はい、
富園さん、長友さん、服部さん、そしてゆうきさん、ありがとうございました。はい、そして視聴者の皆さんお気づきかもしれませんが、エキシビジョンバッジその1ということでその2もございます。その2に行く前にちょっと個人的に聞きたいこと聞いてもいいですか。はい、UI って結構変わってましたけど、ユーザーインターフェース、ゲージとか、はい、ことの方ですかね、はい、あれは割と今一新された感じありましたけども、まあ、前回皆さんにクローズドベータテストとかでお見せしたところからはまた変わっておりますが、はい、まあ、あれがあのまま製品版と仕様に出るかも、もう まだ何とも言えない、まだ何ともというか変わります。変わるって言い切ると変わり、そうかそうか、これ見てるデザイナーたちがそうかそうか、すいません、変わるかもしれませんということで、いや絶賛制作中でございます。そうですね、すごいバースターソーゲージが動かないとか結構見やすくなったなって思うところ。あ、なるほど、まあ、そうですね、前回クローズドベータテストって一回、はい、まあ、我々としてやりたいことを凝縮したものを一度プレイしていただいて、うん、でやっぱり見やすい、見づらい、変えてほしい、ここは良かった、まあ、さまざまなコメントをいただきまして、はい、まあ、そういコメント、皆さんのプレイしていただいたコメントをもとに、まあ、ゲージだけではないんですけども、なるほど、まあ、いろいろとこう作っていって、今回結構発表が割と早めだったっていうところもあって、うん、はい、まあ、皆さんと一緒にこのゲーム作っていきたいなみたいな感じじゃないですけども、なるほど、まあ、いろいろとご意見いただきながらね、うん、そうだね、いろいろとやっているっていう感じですかね。はい、はい、楽しみにしております。はい、ちなみにエキシビジョンマッチその2ではですね、はい、サイクロプスアスリートゲーミング所属のプロゲーマー3名とギルティギアトッププレイヤー3名によるスペシャルガチマッチを行います、はい、セッティングがありますので少々お待ちください。はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、それでは準備の間改めて本作の推しポイントを石渡さんと片野さんの開発陣中心にお話を聞かせていただければと思います。お願いします。来ましたね。はい、それでは本作の推しポイント、まずはこちらです。世界最高峰の 2.5D アニメビジュアルについて伺いたいと思います。石渡さん、いかがでしょうか。いかがでしょうか。いかがでしょう。もうこれもあれですか、言っちまったもん勝ちみたいな話ですかね。まあ、まず 2.5D アニメってなんだよっていうところからなんですが、はいはい、今世間一般でいうところの 2.5D って結構なんかいわゆる AR だったり、まあ、ライブ 2D 現実だったりっていうのがあるんですが、うん、まあ、ここで言う 2.5D っていうのは、まあ、2D 対戦格闘ゲームと 3D 対戦格闘ゲーム、 2D グラフィックスと 3D グラフィックスの、まあ、両方取っている、そうだね、といった感じの意味で使わせていただいているのかなと思います、うん、で、まあ、特にですね、前作まで の 3D 表現というのはどちらかというと 3D を使っているのに 2D に見えるというところに非常に こだわっていたんですけれども、はい、今作のコンセプト的にはどちらかというとせっかく 3D なのでもっと 3D っぽいアプローチがインターフェース的にあるいは演出的に見えてくるといいんじゃないかということを強く押し出して作ってますね。だからなんか実はキャラクターがですね、今までのシリーズと比べると厚みがすごいですよね、はい、これカメラ演出的にすごい回ったりするので、その時にボリューム感がちゃんとしっかり出るようにというような形でモデリング全てし直しているというような状態になってます。どこから見てもかっこいい、かわいいを目標としてやったっていうところはありますかね。はい、まあ、これは前作ギルティギアエグザードシリーズであったり、もしくは他社様で販売している数々の格闘ゲームを作りながらまた新しい形を模索していって、うん、今こうなっているっていう感じでしょうか。はい、まあ、カメラ以外もだいぶいろいろと今回は本当に根っこから手入れ直して、うん、まあ、演出系も今までは、まあ、言うなればタブーというか、はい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 、格闘ゲームだったらここは見た目このまんまじゃないとダメだろうっていったところも全部ひっくるめて、うん、全てを一から一番かっこいい、はいはいはい、かわいい、綺麗、そして面白い、魅力的に見えるものは何かっていったところを、まあ、今日し直したっていう感じですかね。そうですね、まあ、大体こういうふうにシリーズ重ねてきている作品なんかだとどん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 先に進むにつれて何でしょうね、作り手の理解力が増していって完成度が高くなっていくっていうのが普通だと思うんですよね、はい、まあ、ただそれだとやはり今まで積み上げてきたものの上に乗っかっているっていうような状態がずっと続いてきていて、まあ、我々の中でもなかなか新しいものを作るという意識改革ができないっていうところがあったので、ここはもういっそタブ、先ほど言ったそのタブーじゃないんですけども全てにおいてとにかくピーキーに考えていこうと、うんうん、まあ、音楽なんかもそうなんですけれども全部ボーカル曲にしてしまったりとか、はい、まあ、そういうようなところも含めてひっくるめてとにかく新しいことを第一優先にしようというような形で作っています。姿勢としてって感じ、姿勢ですね、あくまで、はい、今までの延長としてではなく、はい、新しいものを作ろうという姿勢で取り組んでいるという感じでしょうか。すごいですね、こう誰もが認める世界最高峰の 2.5D アニメビジュアルってところをもう一回こう一から作り直すという新しい挑戦に向かわれるっていうことですよね。
すごいことですよねこれね。うん、まあ、大変でしたね。とりあえずあのスタッフは間違いなく一番大変だったでしょう。うん、大体こういうイベントやってると見てるデザイナーからあの余計なこと言うなっつって怒られて真顔で、はい、それでは続きましてこちら、はい、一新されたキャラクターとなってますが、はい、これも話題としては先ほどからと同じかもしれませんね、うん、そうですね、あのキャラクターのイメージを残しつつ刷新というのは今までも何回かやってきてはいるんですけれども、まあ、このタイミングでせっかくですのであのもっと大きく変えていこうといったところで、まあ、もう一つはですね、あのコンセプト的にまあ今出てるのがたまたまメインなんですけれども、ちょっと見ていただけると分かるかな、比較していただけると分かるかなって思うんですけれども、今回コンセプト的に可能な限りあの覚えうろ覚えでなんとなく描けるキャラクターにする、あーというところをちょっと目指していきたいなという感じでデザインしております。確かに特徴を捉えるともうそのすでにそのキャラクターになりそうな、そういうアイコン的なものがとても多いですよね。そうですね、左の方のキャラクターだとやっぱりこう結構あの十分に好きでいてくれてないと思い出して描けない部分とか結構あると思うんですけれども、まあ、そういうのをあの極力シンプルにしていこうっていうのが今回のコンセプトでした。なるほどなるほど、ね、え確かに何年経ったんだってこのキャラクターすごい言われましたけど、大人っぽくなったようなイメージが少しありますね。前のストーリーからすごい10年ぐらい経ったんじゃないかっていうのが来て、はい、これあの前別のインタビューで答えちゃったら言ってもいいと思うんですけど、はいはい、あの変わったのは絵柄だけですよ。あのドラマ的にはですね、前作から、まあ、あの続きものというわけでもないんですけども、前作から、まあ、せいぜい1ヶ月ぐらいしか経ってないというバックボーンで、時系列はそこまで続きではないということですね、はい、中は変わってないってことですね。まああのはい、まあ、少しは経ってるけど別になんかそんな数年経ってこうなったとかではないですよっていうことを、なるほど、まだよく言われるんでいちいち、はいはいね、1ヶ月なんだって皆さんびっくりそれぐらいです、ね、はい、では続きましてこちらです、うん、新機軸のバトルシステムについて伺いたいと思います。さあ、まあ、新機軸っていうものちょっと言い方が難しいんですが、はい、まあ、あのこちらも先ほどの話と一緒です。あの前作と比べてどうっていう考えはもう一切なくして、あとギルティギアシリーズはこうだったからっていうところも全て一回削って、一からギルティギアとは、まあ、どんなゲームであるべきか、どうあってほしいのか、どうあるべきなのか、どういうふうにプレイしてほしいのかっていったところを、まあ、システム本当に一番最初のところから、あの殴って体力ゲージが減るっていうところから含めて、あの全部議論し直しまして、でその結果生まれたので、まあ、新機軸っていう言い方が、まあ、正しいかっていうところはちょっと、まあ、我々はまだ分からないんですけども、まあ、全部変えましたと、はい、いったところでしょうか。まあ、特に今回はですね、まあ、プレイしている時の、まあ、楽しさっていうところはもちろんすごい大事にはしてるんですけども、やっぱり弊社の作品なかなかプレイすると意外と遊びやすいじゃんとかっていう感想をいただいたりもするんですが、まあ、パッと見た時にこんな動き絶対できないよとか、まあ、何が何だか分かんないとか、まあ、あと、まあ、今ちょっと、まあ、ウォールブレイクっていう言葉を一応使ってるんですけど、うん、まあ、あの画面端でバリーンと割れたりとかっていうところも含めて、はい、ずっと同じようなところでキャラクターが固まって、なんかよく分かんない攻撃をされてっていうイメージが、まあ、正直言うとすごい強く残ってしまっていてですね、まあ、あのギルティギアに限らないんですけども、まあ、そういったところをじゃあこの元々持ってる格闘ゲームの面白さをキープした上で、その格ゲーだからしょうがないよねってスルーしていた部分も見直そうと、まあ、そういったところで、まあ、新しいシステムを入れつつ、でもそれは見た目だけじゃなくてちゃんとゲームのプレイフィールドもリンクするようにっていう風にいろいろと全部ひっくるめてやっています。要約すると全部変えましたみたいな。いや、今の要約はあれじゃないか、あの見て楽しい確かに見ても楽しい、うん、見ても楽しい、うん、やればわかるじゃなくて、うんうん、見てもああ派手だな、かっこいいな、自分にもできそうだな、やってみたいなっていうところを、このギルティギアというタイトルを使いながらも、まあ、目指すにはどうすればいいかっていう感じでしょうかね、はい、分かりやすくね、うん、いいですね。なんかまさにこう自分が初めてギルティギアに触れた時のなんかこう初期衝動みたいなものを思い出しましたね。 ありがとうございます。見てて楽しい。ユイさんギルティギアゼクスからでした。あ、ゼクスです。イグゼクスの時はね、2002年大会に行ったりとか、アルカディアにイラストを投稿したりとか、いろんな青春を過ごしました。それはちょっとね、暗示で声がレベルが上がるという現象も起きるのかな。はい、そして最後はこちらです。石渡りサウンドということですが、石渡りさん、さっき軽く触れてましたけども、はいはいはい、
こだわりについてお願いしますってやつですか。こだわり何か。こだわりはない。その一新するというか。いや、まあ、先ほど言ったようにこう格闘ゲームの文脈としてその結構初期 そのギルティギア初期の頃っていうのは巷にある格闘ゲーム の BGM の主流が比較的テクノとか DTM じゃないわデジタル系のサウンドに偏ってたのが多かったんですね、はい、でそこで、まあ、僕は単純にオリジナリティを追求して、まあ、ロックとかの方が相性がいいだろうと思って、まあ、ギルティギアのようなインストとして のロックヘビーメタルっていうものを採用してみたんですね。で心のどっかでは実は絶対ああいう四つ打ち系の方が格闘ゲームに合うって分かってたんですよ、はい、なるほど、うん、なんだけれどもこれはでも俺のなんだろうな単純な欲ですね単純な欲で、まあ、やはりヘビーメタルとかを乗っけてみたいどう思ってくれるかなみたいなところがあって、まあ、トライしてみたところがあったんですよ、うん、で先ほど言った何もかも一新していきたいって言った時にここは一新できないなみたいなところがあって、うん、どうやったらこれ一新できるかなって言った時に思ったのが、まあ、全部ボーカルにするそうですね、はいうん、っていうそういう感じですね結構簡単ないきさつです、はい、いろいろ話しましたけどライブパフォーマンス番組冒頭にありましたけどもね今作はとてもそのボーカル曲がね多いんですよね、はい、そうですねギルティギアシリーズ、まあ、僕も、まあ、ゼクスの頃は当然社員ではなくプレイヤーだったんですけど、はい、一番最初にギルティギアの音楽聴いた時にいや格闘ゲームでゲームでこんなの流しちゃうんだっていう驚きは確かにあったのでそれと同じようなのがひょっとしたら今回ストライブで、うん、格闘ゲームで全キャラクターボーカルなんてやっていいんだって多分思っていただける方も多いかなそうですねそれが僕はギルティギアらしい、まあ、ある種のギルティギアらしいそうですねやっちゃえって今回はもう全てにおいていろいろピーキーに設定してますからね、はい、そうですね、うんまあ、昔のシリーズでこうだったっていうのがギルティギアらしさではなくこんなのやっていいのっていうところをやっていくのがギルティギアらしさであろうっていうのは音楽に限らずいろんな場面で開発姿勢として持っているかなっていうところはありますね、はい、今回試しにというかポジョムキンのテーマを、はい、ポジョムキンのテーマポジョムキンのテーマって言うとちょっとなんか可愛い感じになっちゃうんですけど、はい、曲名がまだ決まってないですかね実はそうなんです、はいはい、ポジョムキンのテーマをお持ちしましたのでちょっと流してみようかなと思いますのでちょっと皆さんで聞いてみてください、はい、最初は黙るはいどこまで聞こうか早く映ってるねまあ、このポトムキンのテーマ過去2人ですけど、はい、私これ耳コピーして歌詞をすごい一生懸命日本語訳にしたりあらありがとうございます実用文化知勢すみませんただの趣味なんですけどいやありがとうございますこれすごいポトムキンの設定のすごい原点みたいなところを放出させるような気がしていてすごいポツムキンっていうキャラクターが以前そのチェップが帝国だった頃のポツムキンとかすごいこうもう昔のその設定みたいなそのポチョムキンとかももう全部こう兼ねて今のポチョムキンに至るまでのその彼のストーリーみたいなのを表現してるのかなって思ったなるほどポチョムキンはもともと軍事帝国チェップの奴隷兵士としてそうですそうです爆弾がついてる首輪で戦闘を無理やり参加されてたんですが初代ギルティギアで、ガブリエル教官と一緒にクーデターを起こしてでチェップは軍事帝国ではなくなり今は平和な科学帝国になっているすいませんありがとうございますそうなんですその前提を足で表しているのではないかというお話すごいなすごいなあきらくんすごいなまあでも実際今回全、まあ、今のところ発表しているキャラクターは全部歌詞付きというところで、まあ、その歌詞は当然キャラクターのバックボーンであったり、うんまあ、思想であったりそうだね、まあ、全部しっかり、うんまあ、当然ですけども、うんまあ、イメージして書いてますよね、はい、そうだねある時はそのキャラクターを客観的に見たような詩の場合もありますしもっと主観的にキャラクターの心情が書いてあったりするようなこととかもあります、うんまあ、メロディー的にもポチョムキンもそうですね、まあ、一番最初のなんか
こう曲が、まあ、言っちゃえばちょっとこうインドというか、まあ、ヒンドゥー的なメロディーラインから始まるとか、ああいったところも、まあ、このポチョムキンというキャラクターの持っている、まあ、要素の一つだと思いますので、そうですね、まあ、そういったところ今回なんかやっぱキャラクターイメージであったりっていったところに特にフィーチャーしてるかなというふうに、まあ、僕も聞いてたと思います。そうですね、まあ、その結果的というわけではないんですけれども、だいぶバラエティ豊かなメタルアルバムになるんじゃないかなって今回想像しています。メタルアルバム、うん、楽しみです。こうやってはい、はい、ね、あのポチョムキンってそんなストーリーだったかっていう方はぜひあのね、あの今後のコンテンツでストーリーをおさらいしていただいたりとか、はい、あの実際ねストーリーをすると曲が聞こえ方が変わってくるみたいなこともありますしね。ありがたいです。ありがとうございます、はい、前作でいうとエルフェルトとかまさにそうだったなと思うんですけども、はい、はい、そして今日はですね番組冒頭にもスペシャルパフォーマンスありましたけども、はい、もう一曲スペシャルパフォーマンスをご覧いただきたいと思います、はい、どんな曲を聴かせていただけるんでしょうか。はい、なんとですね本作このギルティギャストライブで名残雪のテーマを曲名、今度はね曲名あります、はいはい、What Do You Fight For という曲を、また先ほどと同じようにですねミュージックビデオ付きでお届けしたいと思っておりますので、スペシャルパフォーマンスをねこの後ご覧いただければなと思います、そしてですねボーカルの直樹さんからもメッセージを、メッセージメッセー ジ、はい、それはもうメッセージをいただいておりますのでこれはもう合わせてご覧いただきましょう。じゃあこちらです、どうぞ。おはようございます、ボーカルの直樹です。ギルティギアの新作ギルティギアストライブのレコーディング中、レコーディング真っ最中ですが、4年ぶりにこのメンバーが揃いました。それでは次の曲聴いてください。ダメだこれ。 What do you fight for? それでは次の曲聴いてください。ほらね、 What do you fight for? ダメだ。おはようございます。おはようございます。もっと元気出せ。おはようございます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 。ボーカルの直樹です。ギルティギアの新作ギルティギアストライブのレコーディング真っ最中ですが、4年ぶりにこのメンバーが揃いました。僕ら石渡りサウンドをみんなに届けるため引き続き頑張っていきますのでよろしくお願いします。それでは次の曲聴いてください。 What do you fight for?Sayonara!
ライブやりてー、直樹さんかっこいいね。ライブやりてーなー、これ全キャラ分あるんすよ。ライブやりたいっすね。そうなんです。楽しいです。大体ね、あのギルティギアの曲って、はい、あの5分前後あるんですよ、うん、はい、そうですね、1曲につき、はいはい、で、15キャラクター、はい、そうですね。え、CD1 枚じゃ入らないか。入らないです、ね、入らない、はい、なかなかのボリュームになる ね、 そうですね。これちょっと楽しみだな。いや、そうなんですよ。いやライブやりたいですし、やりたい、やってほしい、まあ、ゲーム中に入ってるってことなんで、うん、まあ、いわゆる大会であったり、うん、まあ、そのね、全国大会で大きな大会でも、うん、毎回あの曲がキャラクターが変わるたびにああいうのが流れると、うん、お、正直今から楽しみです。そうですね、早くお届けしたいですね、全曲。はい、それではここでハッシュタグハッシュ GGST 大発表のトレンド順位を確認してみましょう。はい、どうでしょう。はい、1位キープ。すごい。1位キープ。あるのか。すごい。皆さん、まだ持ってる。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがですね、皆さん1位キープ。まだいける。まだいる。はい、いや、きっとね、この引き続き熱い放送していればみんなもずっと1位をキープしてくれるんじゃないかと。はい、ありがとうございます。はい、おめでとうございます。はい、はい、改めてですね、プレイステーション5のプレゼントキャンペーンはですね、番組の後半で発表しますので、ぜひ最後までご覧ください。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、それでは続きましてのコーナーです。実機でたっぷりお見せするスペシャルマッチその2。はい、ここからはですね、プロゲーマーと、はい、ギルティギア王者軍という感じでですね、エキシビジョンマッチを行っていきたいと思います。気になる選手ですが、プロプレイヤー軍はですね、サイクロプスアスリートゲーミング所属のフェニッチ選手、ドグラ選手、ゴーイチ選手、そしてギルティギア王者軍にはトモ選手、竹原選手、最後にナゲ選手となります。いいの揃いました。いや、豪華な、でも豪華な。はい、それではここからはですね、実況の上園さんにお任せしたいと思います。お願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、というわけでここからは、対戦パートになります。第1試合、こちらが、サイクロプスアスリートゲーミング所属フェニッチ選手、そして、ギルティギア王者軍から、久々に聞きましたこのフレーズ。そう、懐かしい響きがしましたね。懐かしいですね。王者軍から、トモ選手です。それでは自己紹介お願いします。じゃあフェニッチさんから。はい、サイクロプスアスリートゲーミングに所属しているフェニッチです。よろしくお願いいたします。ギルティギア王者軍の、トモです。まあ、待望のレオホワイトファングということで、皆さん期待してください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そして、お二人は、今日のために事前練習されたとのことなんですが、じゃあでは、ゆうきさん、少しお話を伺っていただけるとありがたいですね。はい、それではお二人に新作の印象と意気込みを聞いていきたいと思います。先にフェンリッチ選手お願いします。前作からシステムとかガラリと変わっているのですが、特にやっぱグラフィックがすごく綺麗になってて、その回のライド・ザ・ライトニングが特にかっこいいので、すごく興奮しました。と最後に意気込みは、その別ゲームやるのですが、ジン・キサラギを使っていて、それの実質ある意味前世のキャラクターの回、あ、すいません、うまく使える、頑張りたいと思います。頑張りましょう。最後ありがとうございます。それではトモ選手、はい、お願いします。そうですね、まあ、対戦見てもらえれば分かると思うんですけど、まあ、レオですね、ストライブバージョンのっていうのがあって、ね、まあ、すごい綺麗なグラフィックで、まあ、画面駆け回るレオを見せれればなと思いますので、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。さあ、それでは行きましょう。ここからの、エキシビジョンマッチに関しましては、2ラウンド、2試合選手制となります。まあ、いわゆる、2先ルールとなります。そして結城さんにはラウンドワールドして登場していただきます。はい、さあ、というわけで、まあ、早速もう準備ができているんですが、今回、ちょっとレオが初登場なので、ちょっと、うん、片野さんにお話を、はいはい、いただきたいなと。まあ、できればキャラクターの前にこのプレイヤーのお二人のご紹介ちょろっとだけさせていただければ。なるほど。まずこの怪奇スクを使っていただくのかな、はい、フェンリッチ選手、ブレイブルーシリーズの絶対王者として、はい、
まあ、数々の世界大会をもう連覇連覇もう土もつけずに負けなしみたいな圧倒的強さを持っていた、まあ、当時非常に年齢が若くまって神童と、はい、世界中から称されていたキャ、はい、お方となります。キャラクターって言おうとしてます。そうですねキャラクターみたいなんだよキャラクターみたいなことです。まあ、現在もあの他のタイトルでもねあのものすごいトップクラスの活躍をされていてという方ですね。そして対するトモ選手はこのレオ・ホワイト・ファングの第一人者、もう絶対絶対王者、サバンナ絶対王者として長年皆様をねあの恐怖のどん底に叩き落としている方でございます。さあこのレオ・ホワイト・ファングというキャラクターは比較的スタンダードなキャラクターなんですが、相手に背中を向けると爆発的なガード崩しであったり破壊力を持っていたキャラクター。あとはこの二刀流キャラクターというところで、はい、この二刀流のギミックを使った動きというところが、本作非常にフィーチャーされておりますのでご期待ください。はい、ありがとうございます。さあそれではお二人準備はよろしいでしょうか。ボタン配置とか大丈夫でしょうか。はい、ボタン配置大丈夫です、はい、ですね。ありがとうございます。はい、おさあそれでは試合を見ていきましょう。ゆうきさんそれではお願いします。はい、デュエル1となります。こちらのすごいですね、この選手 VS この選手の試合はデュエル1となります。ちょっと顔をメディアに寄せていただいて。わかります。あの別にあの不愛想な感じじゃないので皆さんメディアをやっていただいて。さあそれでは行きましょう。スペシャルエキシビジョンマッチその2、天才フェンリッチ VS サバンナの王者トモ。それでは始めてください。さあ、カイ対レオ、はい、まあ、あのどちらも結構技の性能はスタンダード寄りです、はい、で両キャラクターですね、あの、まあ、出るのが早い飛び道具、まあ、遠くまで飛んでいく必殺技と出るのがちょっと遅いけど多段の飛び道具をそれぞれ持っていまして、はい、遠距離で距離が離れた時に、まあ、どういった飛び道具の打ち合いになるのかっていったところ、でお互いがそれに対してどういう風に対策するのかちょっと見どころですね。はい、ありがとうございます。それでは見ていきましょう。一番最初は登場、すごい揃ってますね部下がすごい部下が揃ってるけどごめんなさい、ボイスがまだ入っておりません。大丈夫です。もう少々待ってます。収録は終わってるんですね。収録は、ね、収録はこの前やりましたけど、はい、さあそしてレオが今回初登場ですよね。このそうですね、しっかり動くのを、はい、ご覧いただけるはずかなと思います。はい、それでは見ていきましょう。こちらの試合は 1P 側、左側ですね。こちらがフェニチェ選手、そしてレオを使う。今レオは相手に背を向けている状態で、はい、この方がすごいキャラクターです。今の振り下ろしが中段攻撃となっております、はい、しゃがみガードができませんね。そうですね、カイガードマンチ。そしてこのカイの攻撃をガードした瞬間にレオの周りに雷のエフェクトが出ていたんですが、はい、カイの攻撃には、はい、雷、まあ、ビリビリする雷の攻撃がありまして、はい、それを相手に当てると相手があのようにビリビリしびれるんですね。その状態だと、はい、必殺技をガードするだけでも、まあ、ダメージを食らってしまいますし、まあ、攻撃を受けた時も、はい、ちょっと激しいやりになってしまうと。しかしがちょっと変わると、スタイルバビルかなりのダメージ、つまりと裏に回っているバーストを使って、これは足りるのか、ロマンキャンセルして、さあしっかりとフィニッシュ。このエースですね。さあこのトゥルーフェンス新技、よかったちゃんとそうなっております。あの PV で椅子こけるところとかってないっていう。さすがの爆発力ですね、トモ選手のレオホワイトファング。なので背向け状態になると非常に攻めやすくなるレオで、さあ髪足ダルクを出て、さあ端から逃げれない。フェンリッチの固め、はい、ガードしている、ロマキャンしてこのままコンボ、サダンを取ってチャージ重ねて投げを選択、ガメ足チャージから、レオホワイト、おっと今投げを釣ろうとしました、ね、今ね、前に歩いて後ろに歩いて相手の投げを釣る、ギルティギアプレイヤーには刺さってしまうんじゃないか。慣れてないですよ多分。投げが、はい、あの空振りの投げが成立しない場合は掴み損ねる失敗モーションが出てしまいます、まあ、今の前後動きで、そうですね、はい、で、まあ、投げを誘ったと僕は言ってもね。さあ見ていきましょう。 DL3 いけるすかな、ダイエクラファーストして、さあリードはフェンリッチ、さあハイスラバードガードしてもらった。これは2セット選手ですね、三崎です。これ距離調整うまいですね。
選手に事前に練習と言っていましたが、はい、これ1週間前、はい、2日間かな2日間触っただけですね。なるほど、すでにこれだけ動けている。グレンセンドゥンケル投手小投げですね。あーライトさんライトキングロマンキャンセル、さあ動きを全てキャンセルすることができるぞ。ダイヤエクラダイヤエクラダイヤエクラ何がこれ足りない。さあしかしこのようにウォールブレイク発生するとゲージがめちゃくちゃ溜まりますので一方的に攻めることができます。まずはフェリー選手がセット選手となります。さあこのフェンリッチ選手、はい、先ほどご本人もおっしゃってましたが、あどうぞ続けてください、はい、あどうぞ、はい、このブレイブルシリーズではジン・キサラギというスタンダードキャラクターを使っていたのもあって、ね、はい、まあ、このその時に圧倒的な強さを誇っていたので、あそうです、2セット目以降は飛ばしても OK というレギュレーションになっております。やはりこのスタンダードキャラクターを使った時のこのフェンリッチ選手の動きっていうものは素晴らしいですね。ジャンプの使い分けうまいっすよね。そうですね、なんか一つ一つの移動行動にちゃんと意味を持たせている、うん、ただジャンプするだけじゃなくてこういう風にジャンプをしよう、こういう風にジャンプをすると思わせようっていったところにやはりこのフェンリッチ選手の格闘ゲームの強いところっていうものがあるのかなというふうに思います。あとやっぱ空中ダッシュをそんなにしないのが結構新鮮だなと。まあ、ちゃんと一つ一つにしっかり意味を持たせているって。よー、しかしこれはカウンター確認ですし、いってしまったレオ・ホワイトファング、さすがのトモレオ、一発一発の確認逃しませんね。お互い逃していないっていう感じがあります。いわゆる単発ヒット確認、はい、技が一発当たっただけで、まあ、必殺技を入れる入れないを決めるといったところ。さあ今回はそのジャンプ攻撃なので空中ダッシュでキャンセルできる。そうですね、できる技もあるといったところです、はい、ありがとうございます、まあ、レオの場合はジャンプスラッシュ空中に向かってアッパーを打つ技ですね、はい、まあ、あれを当ててそこから空中ダッシュで攻め立てたり、連続技を組み立てたりといったところが、まあ、結構重要になってくるのかなというふうに思います。大位置をしっかり入れ替える、さあダウンを打ちダイヤエクラからのダイヤエクラで、さあウォールブレイクを発生。テンションゲージ左下のゲージご注目ください。あのゲージが溜まると強力な行動を使えるんですが、まあ、それが自動的にも溜まると。しかしこれは足りない、これは足りない、あ足りないすぎる、ナイス判断だったですね。危ねー、いやしっかりした判断足りない、足りなかったんですけど、そのミラリダウン追い打ちで、ダウン打ち攻撃で、そうですね、まあ、相手が地面に倒れているところに攻撃することをダウン追い打ちと呼んでいるんですけども、はい、まあ、そういったルールも過去のギルティギアシリーズはガラッと変わっておりますので、コーナー結構減りますよね。まあそうですね、まあ、もう諸々違っています、はいはい、前作のシステムと比較すると逆によく分からなくなるので、まあ、新しいコンボ追撃のルールがあるというふうにお考えいただければなと思います。さあ画面左クロがスカってしまうジャンプ S からクータジャンプ S、 うますぎる、これで画面足。レオはこの冒険というのもあってこのハイスラッシュから S が出せる。そうですね、 S ハイ S ハイといった感じの攻め立てができることと、はい、その間にさあどっかで見れるかな、まあ、他にもおっとさあ今のですね、ジャンプ S がカウンターしてるところから空中出してきて、さあ今のです、端から逃げれない。まあ画面端である程度追撃をすると張り付く、はいといったシステムがありまして、はい、まあ、そちらを最大限活用したのが今のコンボですかね。さあまあ2日間しか触っていないはずなんですが、さあこのやり込みのスピードをさすがのこのメンツ、うわっ入っていないダイヤイクラ、うわっ入っていてダイヤイクラ、さあこれで追い込まれたのはトモレオ、スパイト、おおしっかり直線ガードしている、ガードが直線ガードしている、硬いスパイト一旦下がって、硬すぎる、崩れない、裏回り逆側にガード入れなければいけないんですが、しっかり反応してガードしている。ジャンパイさん、ここはこれは届いてしまう、さあ2対1勝利者のフェニス選手となりました、おめでとうございます。さあおめでとうございます。それではゆきさん、お二人にインタビューをお願いいたします、はい、まずは惜しくも負けてしまったトモ選手、いかがでしたか。そうですね、ギリギリ負けましたでは製品版でリベンジしたいと思います、はい、ありがとうございました、頑張ってください、ありが
とうございます、はい、それでは勝利したフェニッチ選手いかがでしたか？ギリギリ勝てました。いや、またよろしければ製品版でも対戦お願いいたします。ありがとうございます。では上園さんお返しします。はい、ゆきさんありがとうございました。それでは、デュエル1は以上で終了となります。フェニッチ選手そしてトモ選手ありがとうございました。それでは、石渡さん今の戦いいかがでしたか？いやなんかガードの硬さとか、まあなんでしょうね、当たり前かもしれないですけど、さすがプロっていう言葉が出てくるというか、なんかこう、どう、ああいうことって2日しか触らなくてもできるもんなんですかねみたいな。いやでもさすがにツバイトの裏回りとか、はい、1日じゃ多分できないと思います。で、まあ、要するに選手としての自力みたいなところが今出ているような気がするんですよね、はい、要は作品の知識というよりは、そういうその人間力、選手のゲーマーのプロゲーマーとしてなんかこう選手力というものがなんか改めてすごいなと感じる内容でした。はい、そうですね、はい、本当に感じました。ありがとうございます。片野さんいかがでした？一個だけ、はい、まあ、この場あくまでもこのバージョンで今こうなってるよといったところなんですが、はい、ちょっと仕様のちょっと爆弾的なところなんですが、はい、直前ガードというものがありましたね、はい、相手の攻撃をこう引きつけてガードすると白くなるといったところがあるんですが、はい、このバージョンのあの直前ガード非常にシビアなんですね、はい、今までのギルティギアシリーズの3分の1ぐらい難しいはずなんですね、うん、受付時間がね、はい、うん、なんであんなに狙って2日間でフェニッチ選手がやってるっていうのがすげえビビってます今。やっぱりかって感じがするね。ちょっとね、なるほどなるほど、予想してたけどね、あそこまで難易度高めてもそうですね、ってやるのかっていったところが良かったかなというふうに思っております。まあとにかくすごい試合でした。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあというわけで、デュエル1勝利したのはフェニッチ選手となります。それでは、続きましてデュエル2に行きたいと思います。デュエル2、こちらのカードとなっております。ドグラス選手 VS 竹原選手の、試合となっております。さあそれでは、自己紹介をいただきたいと思います。はい、CAG 所属ドグラです。まあプロ軍として、まあ、今日はやるんですけども、まあ僕もともとはギルティギア出身のプレイヤーなんで、まあなんか仲良く同窓会的な感じでやるのかなと思ったら、さっきの試合バチバチだったんでちょっと大丈夫かなと思いました頑張ります。はい、ありがとうございます。ギルティギア王者軍の、ラムレザル使いの竹原です。新しいラムレザルを見せれるよう頑張ります。よろしくお願いします。さあそれでは、お二人とも、本日に向けて事前練習をされたとのことですが、ゆきさんお二人にインタビューをお願いいたします。はい、お二人に新作の印象と意気込みを聞きたいと思います。先にドグラ選手お願いします。はい、今日は僕ミリアっていう、まあ、ミリアレイジを使わせていただくんですが、まあ、多分普段ね僕こういうキャラ使うイメージないかと思うんですけども、今日はもうバッチリあのミリアの魅力を皆さんにお届けできるように頑張りますんで、ぜひ楽しみにしていただけたらなと思います。頑張ります、はい、ありがとうございます。お願いします。はい、先ほどね実機でラムレザルが動いているところがちょっと披露されたので、まあ、もう何もせずに負けちゃうと何しに来たんだよって言われちゃうので、ちょっとラムレザルのコンボだったり、強いところをちょっと見せたらと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。それでは、続いてDL2に参りたいと思います。それではゆきさん、お願いいたします。はい、行きました。アップでお願いします。デュエル2となっております。さあそれでは準備よろしいでしょうか。いきましょう。スペシャルエキシビジョンマッチ2、ギルティギアが生んだ究極のマルチゲーマードグラ VS 至高の牛竹原の試合となります。皆さんもらっていきましょう。
さあ、ドグラ選手対竹原選手ですね。はい、ドグラ選手、本当にいろんなタイトルでもうマルチに 2D 対戦格闘ゲーム、はい、3D 対戦格闘ゲーム問わずですね、はい、幅広く活躍されているスペシャルマルチゲーマーなんだっけ、究極のマルチゲーマーです。はい、はい、もともとはこのギルティギアシリーズでですね、あの全国大会何回も出場されている方で、はい、僕もあの全国大会で当たったことあります。負けました。はい、で今回ミリアレイズというキャラクターですね、あの今ゆっくろさんがコスプレしていらっしゃるキャラクターとなっています。はい、そして対する竹原選手、こちらのラムレザル使いの第一人者にして、そして本日はプレイステーション4標準コントローラーですかね、はい、いわゆるパッド勢です。そうですね、もともとこのタイトル、あのゲームセンターで始まったタイトルなのでアーケードスティックを使用する方が多いんですが、竹原選手は、いわゆる通常のプレイステーションコントローラーを使って、非常にテクニカルな動きを、繰り出せる、そういった方となって。衝撃的でしたよね、出てきた時。そうです、はい。今回ギルティギアストライバーのアーケードスティック使わなくても操作しやすいようにいろいろと配慮はしているんですが、はい、とはいえあの結局練習2日なんで、はい、さあどこまでできるかといったところですが、あ、画面端ラムレザル、これです。さあ、この画面端のラムレザルの攻めが非常に強力なんですが、ドグラ選手うまくジャンプでくぐり抜きました。はい、さあそしてこの殴る攻撃ですね、ラムレザルの。これは、はい、新技でしょうか、エラルルーモですね。そう、ラムレザルなんてあの、いやミリアもそうなんですけど、はい、この、ね、キャラクターの大体新技なんで、いわゆるそうですね、シリーズでなかった技なので。さあここはウィンガーをぶっ壊してくる。ウィンガーが当たります。ガーッとしている。いやー、確定取れない。タンデム、さあ降りて、ここはバイオネット打っていく。 S、はい、これは剣を装備してなかったので短い立ち上がりになっております。お互い体力わずか。あ、ここはジャンプハイスラッシュ。さあ、空中で軌道を変える、はい、このバラに乗って飛ぶ技です。これがカピエルでございます。はい、空中ミリアはあの空中で2回空中ダッシュができる、はい、っていったところと、空中で軌道を変える技が複数揃っている。はい、で今回はあのジャンプ攻撃をガードさせた後とかに、はい、あのダッシュであったりジャンプであったりでいろいろ行動できるところもありまして、はい、1回空中に行ってしまえばその後にすごい、もう絶対見切れないような軌道で攻め立てることができるといったところになっております。お、ここはしっかりと止めていく。繰り返します。パーフェクト。さあ竹原が取ってデュエルスイートになります。さあ11エンスタチャイ、シールドは当たらない。さあラッシュシェイカーもモーションが変わっております。そしてこの空中出す、このやっぱ空中から行きたいミリアなんですが、はい、このゲームにはいわゆる空中受け身というシステムがありません。お、なるほど。空中で攻撃を食らってしまうと、あの落っこちるまでずっと無防備なわけですね、どんな小技であっても、はい、なのでジャンプして攻撃を食らうっていうことのリスクが非常に高いっていう話をしようとしたんですけど、竹原選手、はい、やっぱり空中投げ、ね、得意の空投げが出ましたね。さあ空中投げの竹原、そして寄り添ってくる犬、それを早く次やらせろと大井カムス、格ゲーマーいいですね、それでいきましょう。さあ2セット目となります。いや、いいですね、竹原、これが竹原。さあ空中投げや地上投げのダメージなんですが、はい、このゲーム相手に攻撃をガードさせると、はい、相手の攻撃をガードするとリスクレベルというゲージがたまります、はい、でそうすると受けるダメージが上がるんですが、はい、特に投げのダメージが上がるんです。あ、なるほど。なので相手の攻撃をガードした後に投げを食らうとすごいダメージを受けると。あ、なるほど。特に空中で相手の技をガードしてしまうと、さあ最高の瞬間をシェアしようを、これはキャンセルしていた気がするんですが、シェア終わった、シェア終わった。はい、大丈夫ですよ、戻りましょう。戻っている、続行、はい、続行、そうですね、公式大会ではないので続行。なるほど。あれ、単押しでは出ないようにしていたような、そうだしたんだが、ね、ピーピー、あ、今みたいな感じで、そうですね、あれ今ピーピーってやってましたが、はい、あれピーで止めて別の技とかでもまあ当然いいよ。あ、なるほど。なので空対空で一発技をもらうイコールめちゃくちゃ減るっていうところ、可能性があると。はい、でもあとは空中で攻撃をガードしたりするとリスクレベルがすごい溜まってしまうので、その後の投げがめっちゃ減ると。なるほど。それを防ぐためにはさまざまなガードシステムを使わないといけないよっていうところなんですが、はい、さあプレイ時間2日、どこまでいけるか。あ、どうなる、あと一発、じゃあもう S 足りない。 S カットしてる、ロマキャンして、取ってどうする、ゲランガードよガードした、しっかりガードしている。あ、空対空ジャンプエースが置いてある。さあ竹原が取る、はい、
前ジャンプして空対空。いやうまいです。空対空。いやただやっぱりこの修正ですよね。ジャンプを連打するという。さあこれでウォールブレイク、右下のラムレザルのゲージにご注目ください。下がってるのにどんどん溜まってますね。さあもう自動で溜まる、溜まる行動をしても溜まる。さあ様子見でもゲージが溜まっていく。これは壁を壊すメリットって感じですよね。はい、じゃあハイカードしてる。これはゲージが溜まってる。カルバドス、カルバドス。さあそのまま削り切る。これで決着ですかね。はい、はい、これで決着となります。2対0勝利したのは竹原選手になります。おめでとうございます。さあそれでは、ゆうきさんお二人にインタビューお願いいたします。はい、まずは惜しくも負けてしまったドグロ選手いかがでしたか。はい、練習の時より竹原さんすごい気合入ってるなっていうのを左側からかなり感じました。いやそれ俺も感じました。いや強かったです。俺まで感じました今。はい、ありがとうございました、はい、ありがとうございます。はい、勝利した竹原選手いかがでしたか。はい、前作までとのまあ違いコンボだったりいろいろな性能が見せれたかなとは思います。まあこれでラムレザルがもっと使ってくれる人が増えたらとありがたいです。ありがとうございました。ありがとうございます。お返しします。はい、ありがとうございます。さあというわけでデュエル2勝利したのは、竹原選手となります。さあそれでは、石渡さんいかがでしょうか。はい、なんか今見てたら完全新作を作ったはずなのにおかしいなっていう、なんかそういう動きがいきなりスーパーなんとか人みたいな動きをしているのでちょっと困ってしまったところではあるんですけれども、まあただまだねこのストライブまだまだ見せてないところがあるんで、なるほど、そういうところがですね、いずれ明るみになった時にこの選手たちがまたどういう動きをするのかっていうのを楽しみにしながらちょっと今妄想してました。はい、はい、ありがとうございます。片野さんいかがでしたか。さあこのメディアというキャラクターですね、相手の頭の上をこう行ったり来たりする技がめちゃくちゃ強くて、はい、だいたいこううわーどうすればいいんだっていうのは負けちゃいがちなんですけど、もうそれをおそらく事前の練習で多分散々食らったである竹原選手ですね、最初からこっちも飛びに行くっていう対策、うん、それがその空中投げであったりジャンプパンチであったりで追い払うっていったところが全部噛み合っていたっていうところがあって、はい、これも大会ムーブってやつじゃないですかね。確かに今日勝ちに来ましたね。いや本当にさっき見せた動きと全然違ったんで、ね、熱が伝わってきました。この一番でやってやるっていうのがあったんです、はい、いや素晴らしい試合でした。さすがトップレイヤーですね。もう試合中も隣のゆいさんがミリアのウィンガー見て悶絶してました。なるほど。ゆいさんいかがでした。はい、うわーって。いやミリアは大丈夫です。皆さんね、もっと見たいっていう人はそうですね、私の語彙力によってミリアの素晴らしさを伝えられるか分かんないですけど、でも今作はやっぱりすごいロシア人らしくなりましたよね。ああまあ国というか、まあ、そうですね。頭？まあ服装がちょっと。ややロシアイメージに、まあ、実はミディアってロシア人なんですけど設定で。そうですね、意外に例えばザドがスペイン人であることを知らないとか、ね、フランス人海外実はフランス人であることを知らないみたいなところがあるので、少しずつねちょっとお国柄が出てきてたりするのかなって気がしますけれども、とかあとやっぱりちょっと表情が柔らかくなってたりとか、表情のなんかバリエーションがすごく増えた気がしていて、まあ、よりなんかこうストーリーにおいてどういう心境なのかなとか、そういうところに見ていますね。それはまあちょっとストーリーとの話は違うのかもしれないですけど、やはりキャラクターのバックボーンっていうのが新しくなっているので、新しくなっているというか、まあ時代とともによってやっぱり昔とは違うものになっているので、うん、そういう部分をやはりこうデザイナーたちは気にして作っていたりするんですよね。そこが出ているというようなちょっとありがたい言葉がいただけたのかなって気がします。ありがとうございます。楽しみにしてます。まあでもミリアの服装とかね、ちょっと設定的な意味もあったりとかね、うんうん、しますからね。そうなんですか、設定的な意味。あとそういうこと言うとラムレザルもですか、ね、餌を与えるとか、餌を与えると喜ぶが、ミリアもラムレザルもなんで今回あの服装なのかっていうのがそのうち分かるかもしれないといったところでご期待ください。つまりどういうことなんだ。気になりますね。ちょっと食いつきがいいっていうコメントだ。はい、ありがとうございます。それでは準備よろしいでしょうか。はい、続いての試合デュエル3はこちらの組み合わせとなります。ゴーイチ選手 VS 投げ選手となります。それでは自己紹介お願いします。はい、サイクロプスアスリートゲーミング兼、ロート G 所属のゴーイチと申します。本日はよろしくお願いします。お
願いします。はい、ギルティギア王者軍ファースト使っている投げです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、そうか、自己紹介終わっちゃいましたね、これで。すいません今。さあ、というわけで、お二人も、本日のために事前練習をしたとのことなのですが、ゆきさん、インタビューお願いいたします。はい、お二人にも新作の印象と意気込みを聞いていきたいと思います。先に五一選手お願いします。はい、そうですね、あのギルティギア、あの先ほどもアキラさんが言った通り2日間やらせていただいたんですけれども、従来のギルティギアの、ギルティっぽさを残しつつ新しいシステムが結構たくさんあって、本当にあの新作感を楽しめて、僕はすごいあのこの2日楽しませていただきました。で、自分が使う名残雪なんですけれども、結構特殊なキャラで面白いキャラクターなんで、なるほど、ぜひ見せたいと思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。続いて投げ選手お願いします。はい、そうですね、まずこういう機会でですね、自分の推しを動かせるっていうのは非常に嬉しくてですね、ありがたいことです。本当にファーストっていうキャラが好きでずっと遊んでるんで、まあ、今回も参戦決まって、で、まあ、こういった場でですね、ちなみに五一さんとも対戦するの初めてでして、まあ、いろんなゲーム通して初めて今日対戦するっていうので、まあ、すごいありがたい機会だなと思いました。でファウスト、まあ、1ヶ月でちょっと何があったんだってぐらい変わってるんですけど、動きも結構変わってて、ですごい別の面白さみたいなのがあると思うんで、まあ、そこがちょっとこう見せれたらなって思います。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。さあ、それついに来たんですけど、名残雪。はい、来ましたね。ついに来ました。どんなキャラクターなんでしょうか。うん、この名残雪というキャラクター、まあ、今あんまり言葉で言うのも無粋ではあるんですが、はい、必殺技が非常に強力で、はい、必殺技を連続して出せます。それは必殺技から必殺技が出せる。そうです、必殺技から必殺技を出したりします。といったところでちょっと特殊なキャラクターなんですが、はい、必殺技を使うとですね、ブラッドゲージというゲージがございまして、どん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 血に飢えていくんですね。はい、さあこのキャラクター吸血鬼なので、はい、で、剣の攻撃をやったり相手から血を直接吸ったりすると、はい、まあ、このブラッドゲージが回復するというキャラクター。はい、欲求が満たされると。はい、そうです。なので必殺技をバンバン出していると、はい、どっかで暴走して隙を晒してしまうぞ、うん、でも暴走モードは暴走モードで違ったこともあるぞといったところですかね。なるほど。あとはシンプルなところとして、はい、ダッシュがないです。ダッシュがない。必殺技でステップする技はあるんですけど、はいはい、普通のダッシュやステップといったものはない。なるほど。そして二段ジャンプはないです。ポチョムキンよりも空中ダッシュもないので、ポチョムキンダッシュよりも通常の動きといったところは制限がかかりますね。なるほど。まあ、地上で素早いステップを出せるんですが、そちらは先ほど言った血にだんだん飢えていってしまうので、はい、まあ、そういったところでどういうふうにやっていくかっていうところと、まあ、そんな小賢しいことはどうでもいいぐらいバンバンバン減ったみたいな感じになるのか、どういった試合展開になるか見ものですね。あ、はい、ありがとうございます。さあ、それではデュエル3ですね、見ていきましょう。ゆうきさん、よろしくお願いいたします。来ました。はい、本日最後の試合デュエル3となります。すごい、なんかでしょう。ありがとうございます。なかなかなかない、色と見れないのではっていうぐらい貴重な映像を見てる気がします、僕。はい、ありがとうございます。それでは行きましょう。スペシャルエキシビジョンマッチその2、デュエル3、地球の守護神ゴイチ VS 百節不当のボンジ絶対投げの試合となります。皆さん、お願いしましょう。さあ、そして五一選手、はい、主に他タイトルではあるんですが、はい、もう世界チャンピオンです。はい、格闘ゲーム世界チャンピオンの五一選手。そして対するは投げ選手、特にここ数年ですね、はい、もうこのギルティギアシリーズのトッププレイヤー、もう本当にもうぶっちぎりトップのファースト使いとして、はい、もうブイブイ言わせている方でございますが、はい、お二人おそらくそうですね、直接ゲームで対決したことはなさそうですね。五一選手、僕が一番最初にしたのはメルティブラッドとかの時でメルティギアも結構昔の時だから、投げさんがギルティ本格的に始めたタイミングが多分噛み合ってなさそう。なるほど。すごいステージですね。このステージはステージすごいですね。ステージはすごいですね。ステージのエピソードなんかもね、なんかどこかいくつか語ってきたけど、まだお見せしてるステージがそもそもすごい少ない。さあ、来ました。これが投げさんの推しでございます。これが推しです。推しすごいことになっちゃう。後ろもやべえし、本当に何があったんだ。さあ、1ヶ月でかなり変わりました。さあ、見ていきましょう。LT ブラッドのスチームワーク、システムワークス販売です。大丈夫です。
さあというわけで試合です。左下にありますのがブラッドゲージ、はい、必殺技を打つと溜まっていきます、はい、溜まりきると暴走してしまいますので、まあ、隙がさらされてしまうので暴走しないようにしようねと、はい、さあそしてこの移動技ですね、これが不協という技でございます。はい、あの高速移動があるので、はい、機動力がないかと言われると、まあ、攻めに転じるときはめちゃくちゃ早いです。あー、これファーストのアイテム、アフロアフロ行き、アフロを取ってしまうと、はい、頭にアフロがつきます。あ、じゃあ判定は残像ならアフロにならないですね。なるほど、燃えましたよ。燃えます。あ、燃えました。あ、痛さないます。あれでアフロがつくと依頼判定が大きくなっちゃうので、はい、アフロ限定崩しやアフロ限定コンボといったところが、はい、あります。あの不思議なあの言葉ですよね。そうですね、アフロ限定、アフロ限定、はいはい、ちなみにファウストも取っちゃうとアフロにな、はい、あー、すごい。これさあ、前ハイスラッシュをロマンキャンセルして出始めをキャンセルしてメッタ狩り、あの今説明すると長くなるんですが、非常に高等テクニック火吹きました。アイを投げて、さあリードは投げファースト、絡み PP、 さあこんな感じです。払いからザラメ雪、ただそろそろゲージが溜まりそうなので、この状態だと技が出しづらくなると、今剣の攻撃あったので血が残り雪にいってますね、はい、なるほど。さあ、ああいうことによって血を吸収することができるというキャラクターとなっておりますが、さあ体力残りわずかだぞ、どうする？ザラメキ、ロマキャン、クラゲスカル、ピピ、削りですかね、これは。さあ削りですね、最後は沈み雪、イラン技です。足首打ってつきます、今回レレレの次じゃないです、つきますですね、技名が変わっております。さあアイテムはラッパー、ラッパー取ると下から大量にファーストグンダムが、ファーストグンダムが突っ込んでくると、取った側のラッパとなります。さあこの辺は名残雪じりじりとゲージを試すように、そして今回爆弾をお互いその攻撃を当てると飛ばせる、あの殴る技によって飛び方も違ったりするので、さあこれは違う技が助けてくれる。さがみ足、そして相方届かない、つきます、つきます。さあお互いあのはい、遠距離エースのリーチが非常に長いので、はい、まあ、これをいかにかいくぐるのか、地上戦として差し合っていくのかっていうところが割と重要なんですが、さあ飛びが通るぞ、ここね、これは先にジャンプアイスを置いてロマンキャンして、あ、相手の近くにロマンキャンセルをすると相手の動きが遅くなります。攻撃はつてもその後ずっと遅くなるので、まあ、あのような固めの力、あ、じゃあ崩した時は普段できないコンボができると、はい、そうです。あー、バースト空振ってしまって、これはロマンキャンセルでフィニッシュ。しかもちょっとこの大石さんの、大石選手の使っていたロマンキャンセルがちょっと前方に移動しながら、はい、そうですね、今作は、はい、ダッシュを入れた後にロマンキャンセルと言いますか、まあ、前ロマンキャンセルとか後ろ後ろロマンキャンセルとか、はい、下とか上ロマンキャンセルってやると、その方に移動しながらロマンキャンセルができると。あ、もうロマンキャンセルと一緒に、はい、ロマンキャンセル出しながら移動です。でこれを使うことによって、距離調整であったり連続技に使ったりっていうところがあるんですが、はい、まあ、入力が忙しいのでちょっと難しい、まあ、2日目そうですね。さあこれもどうする、ラッパーをさすがに回収、ゲンスから何やったドーナツか、ドーナツですね。さあまたラッパーが出る、ラッパーよく出る。さあキンバス当てて、さあこのラッパーの攻撃判定は大内側にあるロマンキャンセル、はい、今のは投げ釣りか、ガード中のロマンキャンセル、ね、ロマンキャンセルですね、黄色ロマンキャンセル。これは通常追撃できないんですが、はい、ダウンを打ちで追撃することによって壁に張り付くことで連続技を伸ばしつつ、はい、自分のテンションを上げていくというテクニックとなります。ありがとうございます。ややこしいゲンス、おー、終わってしまった、無理から来ました、エキサイティング骨折、エキサイティング骨折初披露なんですが、ボイスがない状態でこの技をやるとあまりにもシュールっていう、これボイス突き入れたかったですね、入れたかったな、入れたかったですね。さあ今はまあこんなもんだなっていうことで、あの本番はねそのうち取っといてください。はい、ありがとうございます。そしてバナナ、今回のこのバナナは取ると体力を回復するんですが、その後皮が残る、はい、皮を踏むと滑ってしまう、はい、なるほど、ありがとうございます。バナナですね、2段構え、円安から追加としていく、あのように一方的に端に詰めているようで、名残行きのゲージが徐々に溜まっていくから、いつか終わりが来るわけですね。なるほど、爆弾を打っていく、ただあれ一応ゲージが溜まっていくとメリットもあるんですね。そうですね、メリットもありますね、ただの暴走するだけのものではないです。なるほど、ところなんですが、さあしかしゴーチ選手ブラッドゲージの管理が非常にうまいので、なかなか暴走はしないです、うん、
かブラッドリー状態にはいきませんね。さあラッパ回収、おプレッシャーを上げる、ガメ足イングス気圧からカップ抜き、あれが実はああ投げ釣り、投げ釣り、ラパンからあ投げ潰しはギルティギアやってたやつには効く、本能で投げ出ちゃいますからね。ああもう一回ここはジャンプに切り替える、パス出して、助けてくれる、助けてくれるぞ、アフロは取りたくない愛を投げてしゃがむけ、低下混乱しゃが、はい、あ守りにも、ま、守りに回った郷一選手はあの銀河で一番、いや大体宇宙で一番、ただおこれは上から行く、しゃがむけ、あエキサイティングセロマキャンジャンプ D、来ましょう、さあギアがたまる、もう一回なのかあるのか、飛んでいるロマキャンシー、夏の後ろ先まだ分からない、終わってないぞ、まだ分からないぞ、お気に攻め金 S ジャンプキャンセルして S ハイ、さあ体力は若干持ち上がっている、宇宙で一番ガードが硬い男、どうやって崩す、ダッシュ待っている、やっぱりガードするこの男、怖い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 、投げる、さあ置いていった、どうする、投げた、最後は投げ投げてきました、5対1 2対0で勝利となります、おめでとうございます。さあそれではゆきさん、お二人にインタビューをお願いいたします。はい、まずは惜しく負けてしまった投げ選手、いかがでしたか。いやもう緊張しましたけど、はい、まあ、意外と最後は長生きできたなって思いました確かにありがとうございました、ありがとうございます。続いて勝利した郷一選手、いかがでしたか。そうですね、あの名残雪の良さを少しでもお届けできたら嬉しいなと思います。あとはあの結構ちょっとあのリハーサルとかでも対戦させていただいたんですけれども、すごいあのお互い五分五分の状態だったんですが、ちょっとあの本番では僕が勝ったんですけれども、まあそあのいい試合ができたなら良かったかなと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。では上園さんお返しします。はい、ゆきさんありがとうございました。翔太さんいかがでしたか。なんでしょうね、あのふっすらと聞こえている BGM が、はい、結構あの後ろの方まで聞ける試合だったなっていう、そういう感想俺はファーストの曲一番好きなんですよ、めちゃくちゃいいんですよね。いやでも本当にあの2人とももうその前までの試合と全て同じなんですけれども、あの本当に2日しか触ってないのかみたいな、そういう動き、特に名残雪なんて本当に完全に新作なのに、あもうちゃんとこう肝みたいなところを触ってるなって、開発者の意地悪な心としては、ちょっとここからもっと変えてやろうかみたいな、そういうまあ冗談ですけれども、はい、なんかそれほどやはり2人とも素晴らしい試合だったと思います。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。さあ片野さんいかがでしょう。はい、まあ3試合終わった、まあ、あの今の試合も本当に大変素晴らしい試合だったんですが、3試合終わったというところで、この企画に対する補足説明と申します。はい、まあ、このようにあの一部のプレイヤーの方にのみ事前に練習していただいて、そのままこういったエキシビジョンでプレイしていただく、まあ、要するにフェアじゃないんじゃないかといった話題が必ず出てきます。はい、でそちらに関しましては、多分この番組の後でまた発表させていただくんですが、いずれ世界中の皆さんが、まあ、このゲームをまたプレイしていただく機会というものもちゃんと準備しております。それと、今お見せしたバージョンはあくまでも、まあ、現在開発途中のもので、まあ、製品版にはまたどんどん変わる可能性がありますよといったところで、まあ、今回のこのエキシビションのために2日間練習していただいたというところを、皆様改めて、まあ、ご容赦と申しますが、そのうちみんなも触れるから待っててねといったところで、今回はどうか飲んでいただけるとありがたいなというふうに思っております。はい、はい、さあそんなところですかね。僕はありがとうございました。はい、今後もよろしくお願いします。小沢さんたちもどうでした。ゆいさんは、あ私はあの刺激的絶命拳が今回でエキサイティング骨折になったということでよろしかった、うん、そうです、よろしかったでしょうか。そういう、この枠があれになったってことですかね。はい、じゃあきっとあれで新キャラのモーションを見てまた新人関係会ができるっていうことです。そうですね、おっしゃる通り。にしてます。とりあえずいろんなキャラにあれを当てて、まずリアクションを確認するところから始めます。はい、おい椅子入れてから出したかったっすね。やっぱりね。はい、はいはい、ありがとうございます。
さあそれでは、エキシビジョンマッチは以上となります。選手の皆様お疲れ様でした。それではチームを代表して郷一選手の投げ選手にコメントをいただきたいと思います。じゃあ郷一さんから、郷一選手から、はい、お願いします。はい、まあプロ軍3人でやらせていただいて、一応 2-1 で勝つことができたんで、プロの意地は見せれたかなと思います。そうですね、3試合とも全て本当に面白い試合を見せれたんじゃないかなと思いますんで、ぜひ製品版の方ですね、僕もユーザーとして楽しみですし、皆さんも期待して待ってていいと思いますんで、製品版よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。郷一選手でした。さあそれでは続きまして竹選手お願いします。はい、そうですね、まあ、今回その、負けちゃいましたけど、王者軍 そのラムレザルとレオと、ファウストってそれぞれ多分対戦で見るのって初めてだったんじゃないかなと思うんで、あこういうキャラなんだなっていうのは結構見せれたんじゃないかなと、はい、思いますし、あとなんかこう画面が変わってたりとか、いろいろまだこう詰めてくるところはあるみたいな感じで聞いてるんで、すごい楽しみにしながらまた遊べる機会があったらやりたいなって、はい、思いました。ありがとうございました。ありがとうございます。以上スペシャルエキピジョンマッチその2でした。それでは私実況の上園は一足先にお別れとなります。皆様ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、私も新作ぜひ楽しみにしてますんで、また対面触れる機会があったらいいなと。今やれって言われたらどのキャラクター使いますか、上園さん。そうっすね、気になる、レオが結構面白い。レオ、上園レオ期待してます。やっぱ名残ゆき、名残ゆき新キャラ好きなんで、はい、やっぱその今日発表された新キャラもすごい楽しみだったんで、なるほど、多分あれがメインキャラになるんじゃないかなと。なるほど、わかりました。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。実況の上園さん、そして選手の皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それでは続いてのコーナーはディベロッパーズバックヤード生ということで、こちらは事前に募集したユーザーからの質問に答えるコーナーでございます。はい、普段はギルティギアストライブの公式サイトで行っていますが、今回は生で質問をぶつけちゃいますよ。はい、事前にツイッターのハッシュタグで投稿していただいた方々ありがとうございました。それでは早速いってみましょう。まずはこの質問です、どうぞ。はい、質問その1、参戦したキャラについて何か決める基準はあったのでしょうかという、いきなり爆弾みたいな質問ですね。はい、来ますよね。で、このいったご質問はたくさんお寄せいただいてますが、これもはっきり言いまして、自分が好きだったキャラクター、使っていたキャラクターが今のところ発表されていないんだと。だから納得できる理由を教えてくれないかっていう、言うなれば抗議のメッセージだというふうにおそらく我々開発者を捉えているじゃないですか。なので、改めてちょっと他のインタビューでもちょこちょこ答えてはいるんですが、この場でこの原稿、今今日何キャラ2回目の14まで2回目まで見せたといったところで、はい、改めてお答えしましょう。まず一番最初プレイステーション版に入れた初代ギルティギアのキャラクターは全て出そうっていうのは決まっていましたね、最初から。メインどころをね、あそこが、言うなればこの先のオリジナル部分であると。そうだね、原点回帰というわけではないんですけれども、一番最初に設定されたスタンダードに分かりやすいキャラクターの住み分けカテゴリーみたいなのが、最初の作品で、提起されているので、それをとりあえずまず押さえよう、そこから始まりましたね。はい、で、マックス枠に関しては正直言って、開発側の事情、コストであったりスケジュールであったりっていったところで、上限の数を決める、あるいは予定されてるスケジュールだと収まらなさそうだから最初予定していたキャラクターより減らすとか、そういったところも正直ありました。で、追加していったキャラクターとして、初代ギルティギアにいないキャラクターで感染を発表したキャラクターでいうと、まずラムレザル、ラムレザルバレンタインです。ラムレザル、レオ、あとコメントにもちらっとところありますけど、アンジ出るよ。アンジ、アンジ。ただそのスタンダードな、そうですね、はい、スタンダードなところから、じゃあそのスタンダードのメンツにどんなバリエーションのキャラクターが増えていくと、一つのパッケージとして面白いだろうかという基準から、とりあえず先入観なしに
まずゲームバランス目線で決めていくんですよね。でただそれだけだとどうしてもそのビジュアル的な偏りが出てきてしまったりとか、そういう部分も結構話題になってきて、で総合的に今みたいな形になっているんですけれども、まだ結構その基準がいろいろあるんですよね。この選ぶための基準が先ほどの見た目とか男女比だったりとか、はい、うん、まあストーリーとかもまあちょっとあったりしますかね。そうですね、ストーリーは若干ありますけど、今回はそんなにはまあっていうところではありますけどもね、はい、まあでも正直やっぱりもっと出したいし早く出したいし、このキャラ早く出してくれっていう皆さんの声はもう毎日たくさん届いていて、まあ、それもやっぱり実際作ってる我々たちも本当にこの底からもう早く答えたいっていうのはもう間違いなくあるんですが、まあそうですね、レオ・ホワイト・ファングはなぜ参戦したのかっていうのがですね、たまに来るんです、ね、あ、はいはい、ご質問、はい、とかで、はい、でこのレオを入れた理由なんですけど、なんかあります、なんかこう特に好きだからですね、うん、このキャラだけでしたね。でも一つだけ、はい、このキャラクターだけでしたか、石渡さんが、はい、というか我々開発側で好きだからっていう理由で一個だけ入れたのをやっぱこのキャラクターでしたから、まあもちろんストーリー的にもね、もう絶対に外せないとかそういったところもありましたからね、うん、まあ、このキャラクターなんかやっぱ、はい、なんでしょうね、なんかイグザードで一番最初というかイグザードで追加したキャラクターなんですけど、このメンツに馴染んでる感みたいなのは、うん、なんかやっぱり掴んでしまいました、ね、まあ、イグザードシリーズからちょっとなんというかこう存在感が大きくなってきているような気がするんですけども、まあ好きっていうのは単純にそのなんだろう、声優さんの演技が好きとかキャラクターが好きとかいうのもあるんですけども、はい、触りやすいっていうのはやっぱり大きかったですね、まあ、そうですね、はい、はい、なるほど、操作した時に結構単純なスタンダードキャラよりは一歩踏み込んだ凝ったシステムがある割には、それをなんかこう使いこなすまでに必要な努力とかそういうところがですねちょっと少なくてですね、触りやすいっていうところがあって、まあそういう意味では比較的2000年後期のギルティギアシリーズの一つの代表と言っていいのかなというような感覚が僕の中にあってという感じですね、うん、ギルティギアイグザードの全キャラクター並べた時に一番戦いやすさとか勝つまでのところも含めて最も使いやすいキャラクター何かって言われたら僕はレオだったかなというふうには思っています。そのなんか単純に技出すのかとかそういった話じゃなくて、はい、実際に遊んでみて、あ、格闘ゲームってこう動いてこうやって勝てばいいんだっていう流れは、まあ、あのキャラクターが一番分かりやすくて、実際こうプレイされてる方もめちゃくちゃ多いんですよね、はい、まあ、我々開発データとして、まあ、どういった層がどういったキャラクターを使ってるかっていうデータはしっかり持っているんですけども、特にこの格闘ゲームをそんなに触っていないであろう方が1ヶ月間ぐらいこのゲームを遊んだ後に最終的に落ち着くキャラクターとしてレオっていうのがものすごいパーセンテージ多くて、まあ、それがしかもどの国でもそうだったんですよね。日本でも北米でも欧州でもこのレオ・ホワイトファング使ってるっていう層がすごい多くて、まあ、今作からギルティギア始めましたっていう方に対して、まあ、すごいなんかたくさんの居場所を与えてくれたキャラクターだなっていうところで、まあ、前作からすごいこう、まあ、そういう意味では感謝しているキャラクターというか、はい、まあ、いろんな方をこの世界に持ってきてくれたキャラクターだなっていうところがありましたね。はい、ありがとうございます、はい、では続いての質問いきましょう。質問その2です。イグザードの時から疑問に思ったんですけども、キャラクターが衣服に刺繍をしてある言葉はキャラクター自身が刺繍しているんでしょうか、オーダーメイドですか、そういうのが流行っている時代なんでしょうか、ということです。これは石渡さん、はい、どうぞ。もういや、これオーダーメイドでも自分で刺繍しているわけでもなく、売っているものをただ買ってるだけなんですが、売っている、あ、ただまあ、おそらくこの質問の意図としてはですね、おそらく書いてある文字とかが結構キャラクターのバックボーンになぞらえている部分があったりとか、はい、そんな都合よくそんな文字があるのかっていうような、はい、そういうことなのかなとは勝手に思ってるんですけども、はい、もうそういうものをやはりそのキャラクターが自分に抱えているものとか気になるワードみたいなのはやはり本人、キャラクター本人も持ってるわけですよ、はい、でそれがまあ買い物に出かけた時にちょっとヒットするワードがあるとこれだなって買ってるような感じになる。ソルのベルトのバックルにフリーって書いてあるじゃないですか、うん、あ、 ありますね。あれは買っ
あ、違います。あれはあの昔のエピソードです、ね、単純に入れています。ただ多分、はい、あれですよね、あの猫がミリア好きっていうので、例えばミリアの胸のバッジにあの好奇心は猫を殺すっていうのが入ってたりとか、あと肩のベルトに全ての猫は闇の中で灰色になるだけ、なんかこう猫にまつわる言葉が書いてあるとか、多分そういうのでミリアがおのずと猫のものをこう手に取ってしまうみたいな、そういうところ。そうですね、はい。ただあの場合によってはあの自分で買ってる私服というかあの制服だったりすることもあるんですけども、はい、そういう時はなんかあのおそらくなんか自分でアレンジしてるんじゃないかなというような感じですね、はい、今作でチップの背中に俺って漢字で書いてあるんですけど、はいはい、あれ買ったものなんですか。あれはもう単純にあれですよ、あのお店に行って、はい、おかっこいい日本語を書いてあるかわいい、まあ、そんな姿を、ね、想像しながら楽しむのもまた一興でございますね、はい。そして3つ目の質問でございます。こちら、ロビーマッチのニュースがランダムになり任意の相手と戦えるのがプレイヤーマッチのみになると、一部の現状ロビーマッチを使わざるを得ないようなシステムのオンライン大会の開催に悪影響がありそうだと感じました。これを解決するための仕組みは何かあるのでしょうか、ということです。これはどういうことかという と、先日結構前ですが行いましたクローズドベータテストでのオンラインシステムで不足しているであろう要素に対する懸念の声ということかと思います、はい。まあ、結論から言うと大丈夫です、そういったものがあります、うん、ありますかっていうお答えになります。で、まあ、あの皆様クローズドベータテストやっぱりあの対戦がなかなか発生しないとかも含めて、まあ、正直出来がいいものではなかったといったところですと、この場を借りて改めてお詫びいたしますが、そういった反省であったり、まあ、使用面技術面あるいはサーバーの通信面における、改善といったところを現在もっか行っております。でこれを、後日、そう、あの番組の後半までお待ちください。後日、皆様に触っていただく機会というものをもう一度設けようと思っておりますので、そちらにご確認いただきたいというふうに思っているんですが、はい。ただこの一部の現状ロビーマッチを使わざるを得ないっていったところに関しては、まあ無差別にいろんな人たちが入って自由に好きな相手と対戦できるものっていうロビー的なものがあるんです。製品版にはありますありますが、次回皆さんに触っていただくときは、もろもろのチェックのためにその無差別の対戦といったところを省かせて一回テストに参加いただくように考えておりますので、ここで先に口頭で言っておきたかったと、はい。つまり製品版ではそういったものは必ず入れます入りますが、次に皆さんに触っていただくタイミングでそれが入ってるかどうかっていうのはちょっと別の話ですので、まあ、製品版をお待ちいただければというところで、こちらの質問を拾わせていただきました。はい、ありがとうございました。以上ディベロッパーズバックヤード生でした。ありがとうございます。ありがとうございます。もっとやりたかったけどね。そうですね、はい、ですね、また次の機会にね、はい。それでは番組もそろそろ終盤を迎えておりますが、うん、最後に何か大きな情報を教えていただけるとか。はい、もうこれ聞けますか、はい。大事な大事な、まあ、発売日とか気になりますけどもね、うん、はい、どうなんでしょうかね。というわけでですね、もう一本トレーラー用意しておりますので、まずはこちらをご覧ください。シリーズ完全新作ギルティギアストライブ、20年以上の歴史を誇るギルティギア、世界最高峰の 3D アニメ表現、美しい映像でド派手なバトルを楽しもう。個性あふれるキャラクターたちが続々参戦。新機軸のバトルシステム、手に汗握る攻防は新しいステージ。激動の戦いが今始まる。新次元の対戦格闘ゲーム、ここに新生。ギルティギアストライブ。そしてフルアニメーションで紡がれるストーリー。かつて誰かが言った、人間の果てしない欲を全て満たせば不平等も争いもなくなると。だがそれはこう言い換えることができる。人間からあらゆる欲望を奪った時、そこに平和が生まれたと。そんな世界を誰が望むのか。では人が望む平和とは。それを問うことは人とは何かを問うことだ。
ギルティギアストライブ発売日が決定いたしました。2021年4月の9日ワールドワイド全プラットフォーム同時発売予定しております。よろしくお願いします。発売日決定。いやー、まるで映画みたいなトレーラーが流れましたけれどもね。気になるところがいっぱいあります。いやいやいや、というわけでまずはね、こちらのスライドご覧ください。はい、というわけで発売日これらの情報になっております。スタンダードエディション4月9日発売、そしてデラックス&アルティメットエディションが4月の6日発売、そして予約受付が明日10月12日月曜日から開始しております。よろしくお願いします。お願いします。これは6日が発売日なのに。はい、そうなんですよ。じゃあスライド1個送っていただけると、はい、はい、デラックスエディションと、アルティメットエディションにはですね、アーリーアクセス券というものを特典として付けさせていただきますということで、こちらのアーリーアクセス時に遊べるモード現在画面に出ております。オフラインモードとストーリーモード、これは序章のみ。そして13キャラクター、右側にいる13キャラクターをプレイすることができます。こちらが4月6日発売ということで、9日よりも3日間早く先にゲームが触れるというエディションになっておりますので、こちらよろしくお願いいたします。そして4月の9日こちらスタンダードエディションの発売日となっております。こちらは全てのモードがプレイ可能となっております。はい、ネットワークモード、ストーリーモード、本編、そして本日ちらっと見えましたけれどもね、まあ、シルエットになっておりますけど、アンジと今後発表を控えているワンキャラクターを含む計15キャラクターでプレイすることが可能となっております。ぜひアーリーアクセス版も、よろしくお願いしたいんですが、こちらのスタンダードエディションが4月の9日発売となっております。またこちらの4月9日ですけれども、これらの先ほどの要素ですね、オンラインアップデートが必要なのであらかじめご了承ください。よろしくお願いいたします。そしてですね、こちら先ほど申し上げました通りですね、明日10月12日ですか、明日ですよ、10月12日からですね、全国のゲーム取扱店舗 EC サイトにて順次予約開始スタートいたします。またプレイステーションストアにて予約できるダウンロード版ですね、こちらに関しましては13日を予定しております。詳細につきましてはギルティギアの公式ツイッターであったり、この放送が終わる頃にオープンする公式ホームページ、こちらでお知らせいたしますので、よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、で補足なんですけれども、発表済みのそのプレイステーション5、そしてスチーム版の予約に関しましては、後日となりますので続報をお待ちください。よろしくお願いいたします。日本以外の地域も順次予約が開始されますが、各地域によってパッケージ版、ダウンロード版の予約開始日やタイミングが異なりますので、詳細につきましては現地の情報発信をご確認ください。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。さらに補足がありました。はい、さらに、あ、これいいんですよね。はい、はい、すいません。はい、日本国内のアーケード版につきましても、家庭用の発売と同時期の稼働を予定しておりますので、こちらも続報をお待ちください。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございました。すいません、プレイステーション5とプレイステーション4のクロスマッチング対戦は、基本的には実装することを、もう前提として開発を進めております。そちらも続報をお待ちください。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。それではここで、うん、ハッシュタグ TGST 大発表のトレンド順位を確認してみましょう。1位キープしてます。すごい、すごい、2時間キープできるもんなんですね。番組の最初から最後まで1位キープということで、おめでとうございます。ということで、ひばかりさんやりましたよ。ねえ、はい、いや、まさかと思ったけどね。俺、いや、10位入んないでしょって俺言っちゃった。おお、勝ちましたね。おめでとうございます。勝ちました。はい、なんとですね、プレイステーション5プレゼントキャンペーンが追加となりました、はい、応募方法は簡単です。公式アカウントをフォローしていただき、ハッシュタグ TGST 発売日決定でツイート応募完了となります。はい、皆さんふるってご応募ください。応募期間は本日10月11日23時59分までとなっております。そうなんですよ、今日応募してください。この見てる人にぜひプレゼントしたいと思っておりますので、はい、ぜひご参加ください。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それではね、はい、皆さん、応募していただきまして、他にもお知らせがあるということなので、うん、小沢さんお願いします。はい、じゃあここから行きましょう。テンポよく行きましょう。ということで、まあ、先ほど軽くご説明したシーズンパスですね、シーズンパス1の詳細をお伝えしたいと思います。シーズンパス1には追加プレイヤブルキャラクター5体、新規15キャラクター、追加キャラクター5体を含んだ計20キャラクター分の追加カラー、そして追加バトルステージが2ステージ、そしてアナザーストーリー、こちらがセットになったお得なシーズンパスとなっております。はい、お得にキャラクター、各コンテンツの配信時期に関しては続報をお待ちください、うん、はい、時期と価格等については続報をお待ちくださいですが、内容についてはこちらの一覧となっておりますので、よろしくお願いいたします。そしてさらにですね、早期購入特典でございますね。こちら
かっこいいスクリーンショットが映っておりますけれども、ちょっと開発中ではあるんですが、開発中ではあるんですが、はい、ソルとカイのイメージからカラーを交換した。これはあのソルが、まあ、右側が通常ソル、左側が今回 の、 その特別カラーのイメージを適用したソルですね。はい、見た目がちょっと貝っぽいカラー、さらにエフェクトの色も変わったですね、こちらの特別カラーが早期購入特典としてついてきますということですね。はい、こちらもぜひ、なのでこちらついてくるので、ぜひ早期のご予約をお早めにいただければなと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、そしてアーケード版のロケーションテスト、はい、家庭用のオープンデータテストも実施されると伺ったんですが、うん、さっきからもありましたが、僕が話題出しすぎて、これでございますね。はい、というわけでアーケード版のロケーションテスト、そして家庭用先行無料体験版、まあ、オープンベータテストを実施させていただきます。時期につきましては2021年初頭を予定しておりますので、よろしくお願いいたします。またプレイステーションストアでご予約いただいた方には、オープンベータテストが1日多く遊べる、1日早く遊べる特典を、多くですね、失礼、オープンベータテストが1日多く遊べる特典をお付けしますので、ぜひお早めにこちらもご予約ください。よろしくお願いいたします。基本的にはこの特典以外に関しては、はい、どなたでも、無料で世界中の皆様が参加できるようにというふうに予定をしておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ロケーションテストおよび家庭用のオープンベータテストに関する詳細は続報をお待ちください。よろしくお願いいたします。はい、続いてはイベント情報になります。はい、続いてイベント情報です。はい、アークレボジャパンオンライン2020が現在絶賛開催中でございます。ギルティギアギザードレブ2部門が10月17日土曜日10時から18時まで開催されますので、ぜひこちらもご視聴ください。今日もこの後ですね、15時からブレイブルーセントラルフィクション部門が YouTube チャンネルとスイッチにて配信されますので、こちらぜひご視聴いただければなと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。そして続いて、株式会社インドア様が多数のゲームメーカーより正式許諾を得て、日本初のゲームバー東京ビデオゲーマーズが秋葉原で現在オープン中でございます。こちらの方でですね、ギルティギアコラボドリンクを提供させていただいておりますので、コラボドリンクをご注文いただいたお客様にはランダムでご覧の3つのラバーコースターがついてきますということで、さらにグラスに関しましてはですね、これ画面映ってるんですけどね、はい、レブ2のビジュアルを使ったこの、はい、かっけえこのグラスがですね、なんで背景白にしたんだ、はい、単体で購入もできますがこちらね、お買い求めください。ぜひよろしくお願いいたします。詳細はツイッター、インスタグラム公式ホームページをご覧ください。よろしくお願いいたします。はい、そしてお次はなんと VR でもギルティギアが楽しめるということなんですか。はい、こちらもですね、新しい施策ではあるんですが、バーチャルマーケット5にギルティギアが参戦決定でございますよ。はい、株式会社ヒッキー様が主催するバーチャルマーケット5、こちら12月19日から1月10日まで、翌年の1月10日まで開催されるこちらのバーチャルマーケット5にギルティギアの出展が決定いたしました。バーチャル空間からギルティギアシリーズを楽しめるようにキャラクターのアバターの展示や販売などを予定しております。出展内容の詳細につきましては追って公開させていただきますので、こちらも合わせて続報をお待ちください。よろしくお願いいたします。お願いします。まあ、いろいろ準備してるんで、はい、やるの方もね、ぜひ楽しんで、はい、お願いします。お願いします。はい、それではここからはクッズ情報となります。はい、お願いします。はい、まずは、こちらですね、ギルティギアグラフィックステッカーでございます。こちらは先日予約販売開始したばかりですが、タイトルロゴであったりヘブンはヘルデストロイといった、ギルティギア勢にはおなじみの深いこのデザインをはじめ、ゲーム内で使用されている数字やアルファベットをご用意したこちらのステッカーが現在予約販売受付中でございます。よろしくお願いいたします。続いて、はい、ギルティギア額縁マグネット、レギ体の、ギルティギアのパッケージイラストを使用したこちらのマグネットが現在好評発売中でございます。ぜひお買い求めください。よろしくお願いいたします。続いて、はい、ギルティギアエコバッグですね、はい、新キスクをあしらったエコバッグが現在こちら好評発売中でございます。こちらも合わせてご購入いただければ幸いでございます。よろしくお願いいたします。とここまでが揮発のグッズ情報だったんですが、ここからが新情報になります。よろしくお願いします。はい、来ました。しましたね、セイコーとギルティギアストライブのコラボが決定いたしました。日本を代表する老舗時計ブランドセイコー様と格闘ゲーム界の第一線を走り続けるギルティギア書いてある、読んじゃった、やべ、読んでしまった。格闘ゲーム界の第一線を走り続けるギルティギアがコラボレーション、はい、主人公ソルの力強さとこれからもシーンを刻み続ける本作を表現した特製モデルです。これがですね、本日この後すぐアーク商店にて予約開始となっておりますので、よろしくお願いします。さらに購入者には今回のコラボのために書き下ろされた、ためだけに、はい、石渡大輔書き下ろしイラスト、まあ、今出てますね、こちらの右側にあるこの書き下ろしイラストを使用したタペストリーも特典として付属しますので、ぜひご予約ください。よろしくお願いいたします。特設ページはこの後すぐオープンしますので、詳細はそちらにてご覧くださいと言いつつ、実は
からの普段腕時計をつけない自分が今日はな腕時計をつけていることに皆さんお気づきだろうか。おお誰も気づいてないだろうけれどそう実はなんと今日一日中つけていたんです。こちらがなんとそのまあサンプルであるんですけどちょっとカメラだとねかっこいい映らないかもしれないんですけどこの一番手前のところにフリーっていう文字がね彫られたりとかするので、おそろいそろい、はい、サイズ感こんな感じになっておりますので皆さんご参考にいただければなと思います。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい、そしてでは続いてまだあるまだございますよ。はい、そしてフェアリーテイル株式会社様よりソルト貝をイメージした香水の製作が決定いたしました。はい、まあでも他のアニメとかゲームとかでも結構見える。そうですね、はい、フレグランスというイメージですかね。はい、香水の制作が決定いたしました。こちら詳細は続報をお待ちください。よろしくお願いいたします。ね、ちょっと話題になりましたね。ソルをイメージした匂いとは一体みたいな。消炎の匂いじゃないかって僕は思ってた。焦げた匂いなのか。それは香水いいのか。それ普段つけて歩いていい。ちょっと分かんない。あいつ煙くせんだけど。煙臭いぞっていう。では続いて、はい、そして、ギルティギアエグザードレブ2モデルのディズイーのネンドロイド化が決定いたしました、こちらも、はい、続報をお待ちください。まだこの、ね、イメージ画像しかないんですけれども、現在制作が進行中ということで皆さんお楽しみにお待ちいただければなと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。もう今日情報は以上なんですけれども、まあ、あまりに多かったと思いますのでこの後すぐにギルティギアストライブ公式ギルティギアストライブ公式ホームページそしてギルティギア公式ツイッターにてフォローの、ツイートをさせていただきますので詳しくはそちらの方をご確認いただければなと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、それではね皆さんお別れの時間が近づいてまいりました、うん、視聴者の皆さんいかがだったでしょうか。はい、それでは最後に出演者の方々からご挨拶をいただきましょう。ではまず長友さんお願いします。あれ、そして映ったのは服部さんという長友さんが映りました。いやもう本当に楽しかったです。これからもっともっと、うまいプレーを見せていけるように頑張りたいと思いますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、服部さん、はい、今日本当に楽しかったです。これから個人配信とかもしていくのでたくさん鍛えてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてゆうきさん。はい、ゆうきくらいです。本日はこの生でゲームやってるところを見れてすごく私もやってみたいなって思いました。発売が楽しみです。ありがとうございました。ありがとうございました。小沢さん。あ、そうか、僕が、はい、というわけで今日は皆さんご視聴いただきましてありがとうございました。トレンド1位キープできたのは皆さんのおかげと感じております。本当にありがとうございます。まあ開発と、まあ、息を合わせてこのゲームトップを狙えるように頑張っていきたいと思いますのでこれからも引き続きよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。畑野さん。本当はデベロッパーズバックヤード生あと2時間ぐらいもっとやりたかったですね。まあちょっとまあ、やっぱいろいろとこう開発側のこととかねまだまだ伝えていきたいことであったり、まあ、お知らせしたい続行もろもろありますのでもうどうぞね発売まで発売後も本作のいろいろ見守っていただければと思います。でもう本日参加いただいた選手の方ゲストの方そして視聴をご覧の皆様本当に今日はありがとうございました。どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。ありがとうございます。はい、そして最後にゼネラルディレクターの石渡さんありがとうございます。はい、そうですね2時間今日この番組最後までご覧いただいた皆様長いお付き合いいただきありがとうございました。ね、今日僕にとって何が衝撃だったかというとやはり発売日の話ですよね。でこの発売日が発表されてしまった以上あとは我々は最後までどこまで悪あがきするかっていうのが出てくるわけですよ。まあ、この我々はクリエイターとして最後までこうね、悪あがきはしていこうとは思っているんですがそれはもちろんベータテストなどを踏まえて皆さんと一緒に悪あがきできたらいいなと思っておりますので発売日までみんなと一緒にこのゲームを育てていけたらなと思っております。今後ともよろしくお願いいたします。私 MC も初めてですね今回アンバサダーとして MC に参加させていただけて嬉しかったです。私も普段参戦とかでねずっとコメント売ってる側の立場だったのでそれをアークシステムワークさんがね見つけてくれて今回この場に入れてとても嬉しいです。生でレッツロックってやれてとても嬉しかったです。発売日決まってとても嬉しいので私もこれからアンバサダーとしてギルティギア初代からですねプレイする放送とかをやっていきたいと思ってます。よろしくお願いします。それでは本日はですね以上となります。はい、スタンダードエディションがですね2021年4月
2月9日金曜日から発売ですね。はい、そしてお得なデラックスエディションおよびアルティメットエディションは2021年6、4月の6日火曜日に全世界同時発売となります。また国内、日本国内のアーケード版の稼働につきましてはこの家庭用の発売日とほぼ同じ時期の予定となります。続報をお待ちください。今後も最新情報をお知らせしていきますので楽しみにお待ちください。それでは皆さん、今日はありがとうございました。さようなら。